はい、どうも。こんばんは、こんにちは。こんばんは、こんばんは。お疲れ様です。こんばんは。福岡、着きまして。こんばんは、こんばんは。まあ、着きましたって言っても、もう12時間前に着いてんだけど。こんばんは、こんばんは。ラーメン食ってないや。こんばんは、こんばんは。髪伸びた。お疲れ様です、お疲れ様です。俺も福岡いるから遊ぼうや。おめえ明日来いよ。なあ。体調大丈夫だよ。こんばんは、お疲れ様です。髪は何ですか？何？こんばんは、こんばんは、こんばんは。お疲れ様です。みんないるの？いや、みんな置いてきてるよ。こんばんは。サッカーやってるよ。知らねえよ、てめえがサッカーやってることなんて。こんばんは。お茶番が勝手にやってる、こんな時間に。今、もう夜の深夜1位だぞ。こんばんは。アメトークでチェーンソーマン芸人やってますよ。うるせえんだよ、サッカーやってたり、チェーンソーマン芸人やってて。俺は配信やってんだよ。精神薬からとね、ロガノお茶場からと。テレビで日本代表やってるっていうこと。あ、サッカーってそういうこと？こんばんは。サッカーってそういうことか。こんばんは。ワールドカップとかやってるってこと？ああ、テレビだよ。俺テレビ見ないからわかんない。お茶場からさんです。なんでチェーンソーマン芸人出てないんだよ。本当だよな。呼べよ。明日楽しみすぎ。明日よろしくね。体調もう復活したよ。こんばんは。体調はもう完全に復活しました。テーマソンググニュー。キングヌーなん？お疲れ様です。あれ前回、あれ、なんだっけ、バイ野菜とかなんかネタにされた、あれだよね。キングヌーなんだ。ダンディヒゲ。そう、ヒゲちょっとね、剃れないんですよ。こんばんは。よかったです。復活しました。ヒゲ剃れないんですよ。こんばんは。はい。明日2部行きます。なんで肌荒れ？いや、なんか、こんばんは。僕ね、やっぱ、人生でニキビできたことってそんなないんだけど、本当にさ、7、8年ぶりぐらいにさ、ニキビができてさ、前回もツイキャスしたとき、こっち、なんか体調、なんかね、悪く、コロナになったかなんかで、あれ、こんばんは、そう、こっちは、なんかニキビできて、こっち治ったんだけど、そう、こっち治ったんだけど、こっちはなんかできちゃってさ、こんばんは。ああ、免疫落ちてるからかな。疲れもあんのか、ストレスか、ビタミンの疲れでなったの知らないよ。うん、ちゃんともう残ったからね。うん。何が残ったんだよ。ちょっと待って。いや、ちょっと眠い。今いい感じのね、テンション感だから、こんばんのこさん。残った。残ったから目がトロンとしてます。いや違う、俺だって今日違う、5時間しか昨日寝てなくてさ、朝10時起きてさ、朝9時起きて、昼間だから朝飛行場で飛んでってさ、千葉県から飛んでって、ここ福岡来て、こんばんは。んで夕方6時に着いて、そう。それで、ホテル着いた瞬間に、こんばんは。ホテル着いた瞬間に、新生かまってちゃんファンクラブの、誕生日、バースデーメッセージ、メッセージ、ボイスメッセージを撮りましょうって、ノリノリで言われて、そう。ノリノリで言われてさ。そう、ホテル、もうこっち疲れてんのに。やっぱ微妙に疲れる、さ、微妙に疲れるじゃん。飛行機でさ。ね、12時間かけてさ、千葉県からさ。困るよ。お前ら入るなよ。新生かまっちゃんファンクラブなんて。取れたてだからさっき、着いた瞬間に、モノくんの部屋でさ、一斉のせ、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーって、うん、おめでとう、生まれてきてくれてありがとう。いや、テンション低くないよ。低くないよ、プロだもん。うん、プロだもん。うん、無料公開してくれた。
もうあと10秒長いから。本番はあと10秒長いんで、ファンクラブ入ってる人待っててください。今日かっこいい。でもヒゲ面だよ。だからヒゲ剃りたか、いつもね、フリキャスやるときなんて、ヒゲを剃りたいんだけど、ちょっとだからニキビができてるからさ、そう、ヒゲちょっとね、明日がちょっとライブだから剃ろうかと思ってんだけど、けどかっこいいよな。諦めよう。なんで今日そんなにかっこいいよ、知らないよ。いや、わかんない。ヒゲがあるからかな。わかんない。俺ヒゲ、そう、いや、今日別にいいやと思ってさ、そのままフリキャス始めてんだけどさ。そうそう、かっこいい。ヒゲ好き。かっこいい、かっこいい。え？ヒゲお似合い。やさぐれてて、わかんない。でも配信始める前にね、10秒ぐらい自分のこれね、画面見たんだけどね、明日はヒゲありでお願いします、こんばんは。ヒゲありでライブしたこととか俺あんのかな？あるか？めったにないがんね。そう。そもそも顔が良すぎる。ヒゲ似合ってる。トロンとして色っぽいイケメンあり、こんばんは。見たことない。めちゃめちゃコンディションいいじゃん。あ、コンディションいいっすよ。じゃ声抑えてる今。隣あれメンバーじゃないからさ。一時ヒゲ伸ばしてたね。今日雰囲気柔らかい。そうだね。なんかちょっと眠いから。いい感じのテンションですよ、今日。なんでもね、あるけど。今日大学のない結果が、受験の結果が返ってきて合格してました。NG 東京行きます。ああ、はい。こんばんは。よかったね。ぼへーっとしてる。ああ、でも全然全然。今日カスみたいな一日過ごしちゃった。いいじゃん、お前自身はカスなんだから。ね、認めろよ。お前自身がカスなんだから。別にいいじゃねえか。ゴミでもカスでも。こんばんは。ゴミでもカスでもね、いいじゃねえかよ。何が悪いんだよ。韓国ソウルから来ました。なんかコメントなんかマジで多いよな。韓国とか海外からの俺、ほんと最近配信。福岡配信、俺ね、今あと、だから夕方6時に着いて、ね、クソみたいなバースでメッセージ作って、その後、ゆったりとね、2時間ぐらいを湯船に浸かって、その後僕ね、カニ食べに行っちゃった。だからそれも多分ね、メンタルがね、そう、最近メンタル徐々不安定なんだけど、そう、メンタルまず気合入れようと思って、気合入れるためには何するってことで、カニ食おうと思って、そう、カニ食いに行って、そう、カニ食べに行きました。美味しかった。いや、まずくてもまずいなんて言わねえだろ。いくら払ったと思ってんだ、バカ野郎。なあ。8600円払ったんだぞ。まあ、たとえまずくても、そのまずいな、まずかったとか言わねえよ。いや、てか、普通に美味しかったよ、マジで、やっぱ。あと、心がずっとホワホワしながら、福岡シティを、もうその後、笑顔で、一人で、ね、ビニール袋持って、セブンイレブン行って歩いてましたよ。大好物コース。福岡寒い？いや、寒いってか、僕はあったかいよ。だからほかほかして、カニも食べたし。え？何？お前ら早いな、コメントありがとうな。一人でカニ食べたの。当たり前じゃん。みんなと食えるかよ。な。財力がちげえんだよ。財力が。よかったよ。食べれてよかったね。他のメンバー何したのか知らない。てか、ぶっちゃけ。他のメンバー、今日は、モノくんとか、あ、ユウノスケはなんかラーメン食いに行ってたって言ったな。あ、ユウノスケ、今見てる今。ハッピーバースデーって言う。ハッピーバースデー。おめでとう、23歳。ふざけんな、お前。23歳な。すごいな。若いな。ユウノスケ、昨日誕生日だった。23歳になりました。俺が23歳の夏休みを、PV 作りに行った時ですね。若い、若い。いや、ゆのすけにはまだちょっとプレゼントあげてないんだよね。俺、昨日知ったからさ、昨日ってか、今日知ったから、配信で。そう、みんななんか一応16日らしいんだよね。なんか男メンツ、モノくんも。俺、人の誕生日とか覚えられないからさ。え？コーラ飲むのやめなかったっけ？
昨日今日何がいいかい？何あげんの？何あげんの？わかんない。今日あれ、ホテル、あれ、ね、なんかベランダにキーホルダーなんか250円で売ってたから、そう、餃子のね、キーホルダーあったから、これでいいって聞いたらありがとうございますって言ってたから、だから明日それ買ってあげよっかな。なんか知んないけど、ホテルのなんかフロントにさ、餃子のキーホルダーあるなんてさ、てか、ゆうのすけいたの今。ゆうのすけ今コメントでいたの。餃子のキーホルダー、これなんかいたよ、いたよ。なんでいるんだよ、お前。お前なんでいるんだよ。お前なんで隠れて見てんだよ、お前人の配信。お前人の配信何隠れて見てんの、お前。お前誰だよ、お前誰だよ、お前。お前な、客席いるんだよ。お前これ客席いんだったら今お前こっちドア見えるんだからお前こじ開けてタイラントみたいに出てこいよ ステージ上がってきてくれよ そうだよ、部屋来てよ。何号室か知らないよ。嘘、何号室か知らないの？ユウ何号室か知らない？ちょっと待って、俺今日さ、違う、ホテルさ、ちょっとさ、バレないようにねって俺さ、マネージャー天野さんとかに言われてるんだよ。なんでかっていうと、ライブハウスから、めちゃくちゃ近くて、マジ2、3秒ぐらいなんですよ。そう。まあ、突、そんな来ないと思うけど、そこないで、それ言ったらやばい、言ったらってか、だからこれ、その後2、3秒ぐらいなんですよ。もうバレてると思うよ。やめてよ。バレないようにして。ちょっとユウにラ、ちょっと LINE しよう。ホテルの番号。ホテルの番号まで今言ったら、ね。ホテルの番号まで今言ったら、ね、どんどんって、なったりするからさ。人気者だから。嬉しいけど。怖っ。残す 部屋と作るよ。え、やめてくださいよ。気持ち悪い。キモいんでやめてください、とつとか。はい、コロナ禍なんで、やめてくださいね 窓に石投げる、かっこよすぎてにやけちゃう、歌いながらくらりが、とつ来たらどうするんだっけ。え、ありがとうって言うよ、僕のファンでありがとうって。まあまあ、とりあえずね、ゆうのすけにちょっと LINE しよう。見てるんだったらちょっと来てよ。てか、まあ、あんまりね、けどね、今日やんない、俺眠いし。てか、俺自分の番号がわかんねえ。俺、こっちはどこにいるんだ、俺。ちょっと、俺、どこにいるんだ、俺。そもそも。今日なんかね、だから福岡さ、ちょっと、延期になるかもし、可能性もあったから、うちの事務所もさ、いきなりっていうか、ギリギリでホテル取ったから、そう、スタッフも別のホテルでさ、だからみんな階違うんだよね。いつもだいたいモノくん隣なんだけど、みんな今日階違うし、タバコ吸えねえし、てか俺これどこだよ 俺どこだよ、これ、あ、これか。ゆうくんも疲れてるんでは。え、ちょっと待って。だって年齢ひっくり返しても32だよ。な、俺たちよりもさ、20歳も若くてさ、23をひっくり返しても32歳だよ。疲れてるのではって。謎理論って世の中謎ばっかだよ。ちょっと待って。ゆうのすけ、ちょっと今ちょっと部屋番、ちょっと 俺ちょっと文字打つとき、いつもなんか喋っちゃうから、ちょっと 気をつけないと。喋っちゃう癖があるから。ミュートして、ミュートってない。お部屋番号、あ、これね。残さ1回返したら73だよ。ちげえよ。73だよ。これか。この部屋なので、ぜひお越しください。
下から行こう。 てか見てんだろお前、見てんだろ、見てんのか。 年齢ひっくり返してええんか。ダメでしょ。俺73歳になるから、72歳になるから。いや、見てたとしてもちょっと悪いんだけど、まあ、いや、別にちょっとしかやんないから大丈夫だよ。明日けどね、あのね、お昼の、あの12時半まで寝れるから、余裕っち。72歳は免許返納。うるせえんだよ。73歳だから、しかもひっくり返したら。37だよ、俺は。ゆっくり寝れるのよかったね。そうだよ。ホテルもだから2、3秒で着くし、そう、余裕っち。いっぱい寝る、ゆっくりできます。1000円使えて誰が？いや、俺はけどもう完全復活してるよけど。カニも食ったし。来年は、なんか今、何の音？いや、なんか来たって。いや、来てないんだけど、なんかプープーって聞こえて。何の音？怖いって。なんでお前が怖かったら、俺の方が1000倍怖いだろ。現地にいるんだから。まあいいや。バイクで来たか。 まあバイクで来たりもするからな、若いし。熊のプーさん来た。トツ見てこなくて大丈夫。バイオポカリくんが喋った。何ポカリくんって？お隣さん？わかんない。ちょっと俺もね、あのね、あんまりね、だから、なんか聞こえてくるな。そう。チャリで来るかも。ちょっと、いや、そうそう。あんまりちょっとね、今声を抑えてるし、まあ、いいテンション感でやってます、のごさん今。いいテンション感だね、俺今日。確かに。いいね。なんか今日落ち着いてんね。わかりました。いきます。びっくりマーク、びっくりマーク。のごさんなんで今日そんなかっこいいの？知らない。いや、でも別にわかんない、俺本当に。いや、むしろ俺ヒゲ生えてるから、なんか、いつもよりね、かっこよさ半減してるんだけど、と思ってんだけど、思ったんだけど、わかんない。なんか、イケオジだよな。ね、子猫みたい。今の感じがいいわ。ダンディーのごさん。オナキンはしてるよ。へえ、かっこいい。一日だけど。1日目だけど、まだ喉の調子はもう大丈夫です。こんばんは。でもコロナのね、やっぱね、モノくんと俺ね、あの後遺症みたいな感じでちょっと咳だけ残ってるんだよね、ちょびっと。昨日治ったのか。わよだね。顎どうしたって。何が？あ、これ、こっち、そのニキビ。そう、ニキビできたり。そう、ちょっと咳だけね、ちょっとの残ってる。でもそんぐらい。コロナになったの？そうだよ、大変だったんだよ。神聖かまっちゃん界隈。ね。お前らにもね、移した、移し、何人か移してるけどさ。ね、大丈夫？本当に。のごさんは心配してるよ。君たちのこと。ね。次の東京ライブいつですか？うるせえ、ボケ。東京なんかそんな前ちゃってんだろ。福岡だって来たの、1年半ぶりだよ。ね。1年半ぶりですよ、ここ。コロナは風邪だった。いやー、風邪ではないな。熱は出なかったけどね。風邪ではないね。やっぱ今もこうやって咳残ってるし。そんなぶりなんだ。なんで紅白出ないんですか？なんで毎年この季節お前ら聞いてくるんですか？ 精神薬ありがとうございます。もうそうそう、毎年だから僕も返してるじゃないですか。なんで僕ら出れないんですかって。もうこれ10年前から俺同じ会話してるんですけども、この季節。いつでも僕待ってるんですけれども、なんで呼んでくれないんですか？紅白歌合戦、赤も白もいけます。どっちでも大丈夫です。文句言いませんよ。新生頑張ってちゃう。あ、バウンディとか出るね。セカオも出んじゃん。ね。なんか今年アドちゃんも出るし、すごいよね。お休み、お茶爆アート、お休みって寝る。寝てお茶爆して、そのまま去っていくなんて、お前、すごいな。ネズミ。ね、小僧。え？あ、かっけえ。
でもなんか今年氷川きよし、あ、なんかけど本当なんかね、メンツがちょっとニューカマーが。あんまりやんないから、はい、眠いから俺も。じゃあスペシャルゲストを紹介しよう。期待の若手のニューカーマー、はい、はい、アドちゃんとかに負けてられません。あ、ちょっとこれ椅子ちょっとこれすいません、申し訳ございません。はい、期待の若手のニューカーマー、ね、アドちゃんとかバウ君とかにね負けないね。うちにもね、あのギターヒーローがギター構造がいや、それこんばんは、はい、23歳になったこの男の様です。お、ちょっ ちょっとなんか大人びたそれは気のせいです。なぜ、あ、みんなおめでとうおめでとうって言ってんね。ありがとうございます。ゆうくん、ゆうくんかっこいいね。おめでとう、誕生日おめでとう。クラッカーしたかったの、おめでとう。今日の主役です。誕生日おめでとう、ニュースさん、ゆうくんおめでとう、ニュースさん、おめでとう。スパイとこんばんは、おめでとう。大人になったってわかんない。でも、ゆうのすけもなんだかんだあの新生かまっちゃんのヘルプやって、あのもうかれこれ 2年半ぐらい、偽小山田総平と偽ミネタのツーショットとかいうなんかクソみたいなコメント今一瞬見かけたんだけども、どっちが本物か教えてやろうぜ。まあ、どういうことだよ。どっちがどっちなの。偽小山田総平とかちょっと面白いんだよね。ゆうくんバースデーおめでとう、ありがとうございます。そうや、まだそうやって。そこまで作ります。どういうことなんだよね。でそれもうだ、髪型だけじゃん。髪型だけだよもんね。別に髪型がちょっと、しかもそんな髪型もあれじゃないか。まあそうやも昔こんな髪型したもん。ゆうくんの笑ってる顔本当に好きです。だってもうジャニーズじゃん。お前、でも誕生日おめでとう。ありがとうございます。そう、昨日誕生日だったんですよ。誰かも LINE 来なかったっしょ。 LINE はあのぼちぼちいただきました。モノさんとか。ああ本当に俺だけ。さんから。あ、じゃあ俺だけじゃん。スタッフからも来て俺だけじゃん。スタッフからは来てない。ああ俺だけか。こんばんは。俺は貯めてたから。いや本当に人の誕生日とか覚えられねえんだよ。自分の誕生日なのにバイト先であのプレゼントのラッピングの練習をしてるっていう日でした。え、ああプレゼントのなんか、そう、あのラッピングの練習を。ゆうって別にバイト先も行ってるの。いや行ってないです行ってないです。どこで働いてどんなとこで。それは行ってないです。うん、そこら辺なんかついつま合わせないと俺バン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 全部お前の個人情報言うからな。ゆうくんもファンクラブ入ってるわけねえだろ。こいつらひどいんだよ。昨日配信したよ。だからさ、俺だから誕生日ってこいつだから教わって、はい、あれ野呂さん誕生日プレゼント何あげんのって言ってたから、サインあげなよって。喜ぶよって。サインあげなよ。バカにすぎだろそれは。ってもうなんだから、もう結構2年、もう2年半ぐらい経つからね。そうですね。うん、2年半ぐらい経つから。多分その最初のオーディションあった日が、あのオーディションの面接あった日が、はい、なんか誕生日の次の日だったのを覚えてるんですよ。あ、そうなんだ。え、うん、じゃあもう3年。そうですね。え、もう3年。今日で多分その日からはもう3年経ってるんですよ。え、もう3年か。早いね。全然そんな感じしないね俺ら、うん、ってかあとみんなびっくりしてるし、俺もそんな
ね、2年と3年って1年違うからだって2年と3年って違うじゃん。まあ、いや俺2年かと思ったら3年かも。あっという間だな。そんな経ってんだよ。おめえもそんだけ年取ったんだよ。そうですね、石の上にも3年。マジか、怖っ。怖ってみそう。自分のことしか考えてない、みんな。みんな自分のことしか考えてない。もうベテランや。二十歳だったんだ。二十歳ってことだよ、ほんと。そうですね、その時に、ちょうど二十歳に成人して、紹介させてもらって、その次の日に、二十歳だったばっか。その面接に挑んでっていう感じで。まあもううん、ああ、なるほどね。まあもうメンバーみたいなもんですよ。あとはどこでね、そのね、正式っていうところのね、タイミングを、測っとるわけです。でもまあそんな感じですよ、今段階的には。うん、もうすっかり馴染んだよね。今23歳なん。そうだよ、23歳に昨日なりました。23歳の夏休みを張り切って歌える人です。二十歳になると気持ち変わるんじゃない、だからこれからコーラスしていくとき。22歳の夏休みのちょっと気持ち落として、まあ、23歳夏休み、まあでもリアルタイム、まあここまでも22歳やったりもしてたじゃないですか。その時はちょっとありましたよ、それなりに。ああ、なるほどね。俺は22歳なんだ、俺の曲だって。そこまでは言わないけど、なんかまあ九十九里浜で熱唱配信。まあね、でも優はだから落ち着いてるからいいよね、やっぱいつも言うけど。うん、だって俺が23歳だったら今頃だって福岡の海飛び込んでんじゃん。わかるでしょ。だからそこら辺が僕はね、やっぱね、一番評価してるし、こんばんは。いや、バランス大切だからさ。ね。ゆうくんで本当に助かったかある。でもやっぱファンもね、やっぱね、うん、やっぱそこら辺はわかってますよね。全来飛び込んで。ゆうのすけツイッターのアイコン変えてどういうこと。そんななんかやましい、なんかちょっと気に入らない感じなの。おやすみなさい。気に入らない感じのツイッターアイコンの。俺はだからツイッターとかあんまタイムライン見てないからさ、タイムライン見るとさ、みんな仕事があるからさ、嫌じゃん。怖く決まりましたとかさ、うるせえよって。他のバンド、もっと不幸なこと書けよ。それはそれで嫌じゃないですか。そんなことないよ。不幸で埋もれてもらいたい、タイムライン、みんな。じゃあそれだっていつも俺この話を昔からするとみんな俺に同調してくるじゃん。わかるって。だからさ、タイムラインはみんな不幸なことだけをさ、そう、人の不幸は蜜の味。そうだから、そういったさ、暗いさね、うん、暗いダークな面をさ吐き出したりとか。今日はま全然、だからさっき見たゴミみてえなカスみたいな一日でしたとか、切なくなんない。嘘でしょ。うん、俺なんてだから人気ね、人気なんか芸能人ばっかだから、紅白歌合戦決まりました、よろしくお願いしますってね、おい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 って。もうだからもうタイムラインなんか見たくねえんだよね。でもイーロンが、Twitter 社に義務にするってツイート見たら不幸だけど落ち込むだろ。何を言ってるんだよお前は。よ、なんだ。お前誰だ。意味わかんねえコメントすんな。日本語の文章もちょっと俺がバカなのか、それともお前イーロン・マスク信者だろ。違うのか。日本人はあれマスクってついてたらみんな惹かれるからな。タイガーマスクとかわかるよ。のこさん公式マーカーのロビンマスクとか、それなんかわかんない。俺もイーロンマスクって別にそんな嫌いじゃないんだけど、プロレスラー的な名前ってことですか。だってイーロンマスクってマスクメロン、そう、イーロンマスクってなんか世界のひろゆきみたいな感じなんでしょ、うん、違うの。違うか違うか分かんないけど、どういう人か全然分かってないですけど、とりあえずめちゃくちゃ金持ちっていう認識だけしてます。1億以上持ってるでしょ、うん、イーロン何言ってるの。買うつきが卑屈で好き、
マスクメロン、ツイッター社なのに全員出社命令出たんだよ。え？あ、ツイッターなのにね、あのリモートじゃなくて、じゃなくてちゃんとフェイストゥフェイスでね、やろうよってことでしょ。うん、そうなの。うん、ちげえよ、一緒にすんな。世界で一番垢抜けた社長だよ。いや、ちょっとお前だから日本語はなかなかむ、なんかちょっとポエムみたいな感じにするな。世界で一番垢抜けた社長でいい。垢抜けた社長じゃない。だからどういう意味で、なんか分かこいつ分かんなかったらもうそれを噛み砕いて説明しろって言われると分かんない。そのままってどういうことですか。垢抜けた社長どういう意味ね。まあいいや、うん、かっこよくなった。何、世界で一番垢抜けたって、あ、かっこいい社長ってこと。イーロン・マスク信者が増えてるんでしょ今。うん、僕けどイーロン・マスク昔からね、配信でも喋ってるけどね、僕はね、イーロン・マスクがね、この世はあのもう現実、あのバーチャルグラフィティだって、 VR の世界だってね、思い込めば、あ、その可能性があるとか、思い込めば何でもできるみたいな、そんなね、めなんかね、ことを言ってたんだけど、はい、あ、それいいなって、もう昔。そう、イーロンがファンに似顔絵もらって、早く削除してペンを折れてブチ切れたの、やばかった。もっと、まあ、あの文章まとめろ。メタバースはだからちょっとね、あのイーロン・マスク関係ないけど、マーク・ザッカーバーグはちょっとなかなかね、あのね、あの何、魚のイチローが Twitter のアカウント名変えられなくて困ってて、イーロンに頼んだ。イチローさん、ちょっと大丈夫なの、なんか今日日朝でなんかまたすれたってさ、あのさ、あの起き上がれないってなんか見たんだけど、あの人本当だ、わかんないけど、大丈夫なの、起き上がれないから帰り、なんかどんどんちょっとインスタライブやっていくみたいな、配信やっていくみたいな、徐々にみたいな。今活休してるんですけど、知らん、昨日元気だったって。いや、だからインスタライブでは、だからそう言って俺みたいな感じでこうやってね、あの、え、そんなに悪いの、知らない、うん、わかんない、わかんない、実際もだ、あれ彼はどんなか、一応さ、復帰したよ、復帰したって何、あ、復帰した、治ったん、わかんない、症状がなんか俺ちょっとわかんないんだけど、なんかね、鬱なのかね、まあわかんないんだけど、うん、大丈夫なんかね。今年の春ぐらいですって、なんかその、なんか体調やばいんで休みますみたいなの言ってた。ね、こんなにね、イチローさんのことこんなに心配してる、ね、メジャーバンド、俺らしかいないけど、本当に、イチローさん。本当、いい加減さ、一回ぐらい対話しろよ、この野郎。なあ。マジで。本当にな。俺たちぐらいだよな。俺らのコミュニティぐらいだよな、こんなにな。ここまでイチローさんのことをさ、ずっとさ、心配してんの。マジでバカにしてるわけじゃないんだ、本当にな、ネタにしてるけどさ、ちょっと本当にちょっとね、一郎さん、ちょっと大丈夫かなと思ったの。でもまあ、でも本当にちょっとね、あのね、はい、復帰したのよ、私、こんばんは。で、イーロンマスクがね、なんだっけ、あのね、そう、あのメタバースか、メタバースはちょっとだから僕ね、もう昨日も話したね、こんばんは、あのね、やっぱマーク・ザッカーバーグとかツイッターがね、最近ね、人員削減してますけれども、クビにしてますけど、リストラにしてますけれども、やっぱね、早くメタバース受験して小4の夏休み繰り返してよね。それをお前、頭ハンマーでトンカチでこうやってバーンってやれば多分できるから、今すぐやってみ、うん、こんばん、多分病院運ばれるから、こんばんは、うん、それだから、なんかやっぱり僕はね、やっぱメタバース、いつか僕昔からね、もう僕も10年前からね、あのライブハウスじゃなくてインターネットの中でライブハウス空間作ってみたいなね、今もうやってるやついるけど、米津くんとかやってる人いるけど、米津さんとかいるけども、すでにあれがもっと当たり前にできたらいいよねって、こうやって配信みたいにボタンピッてやってね。だからさ、メタバースも結局失敗したみたいに言われてるな、ね、マーク・ザッカーバーグも言ってさ、結局失敗みたいになったら、セカンドライフの二の舞みたいな。だからさ、違うんだよ。まずメタバースはね、あのあれ、デバイスをまず普及させないとダメなんだよ、デバイス。うん、そう思わないかい。あの VR ゴーグルみたいなやつと
イエス、そう。だから、そのデバイス。もう、だから、ね、そんなさ、スマホとかでさ、ね、そう、スマホとかで、そんなメタバース、あんな見せられたって、みんなそんな夢中になれねえよ。頭に電脳チップ入れたりとか、ね、攻殻機動隊の世界みたいに、頭に電脳チップ入れたりとか、もうね、だから、あと、電脳メガネ、電脳コイルみたいな、ああいうデバイスをもう広、そっから、やっぱそっちから、やっぱさ、ね、マイクロチップ怖いからやだ。いや、そんなやだやだって子供じゃないんだから。やるんだよ。やるんだよ。やだって言って、お前らけど多分20年後多分もうみんなチップ入れてるぜ。頭に残さないでどういうことや。頭に電脳チップ嫌って言うけど、やるんだよ。多分お前らやってるんだよ。20年後。残さんやるの？いや、お様子見る。様子見て害がなければ、やる。まず最初にやれって言われたら絶対やりたくないですよ。やるわけないでしょ。バカじゃないの。多分おかしいでしょ。まず、生贄が必要でしょ。様子見るに決まってんじゃん。多分みんながみんな様子見つつでやってね、誰もやん、それも普及しないのかな。でも、まあワクチンと同じですよ。でもさ、メタバースってさ、結局さ、電脳空間の中にさ、容易に入り込む日常的なものにするっていうのは、結局やっぱそこじゃないのかなって。やっぱデバイスをまずさ、何か iPhone に代わるさ、ものがさ、ね。そうそうそう。イラスト描いてほしい。のこさんの絵好き。好きだったらちょっとこのね、俺のつまんねえ話聞けボケ。とりゃ。俺のこの言ってること本当お前ら、あれよ。マジ、10年後、20年後。あ、のこさんのいた、あ、のこさんやっぱ先見性あったねって。お前らひっくり返るぞ。あ、デバイスだよ、本当まずは。デバイス。iPhone の次。なんだこの空気。俺ちょっとお前、お題変えまこしのた。コメント、な、お前と、実物人間と、インターネット人間たちに挟まれて、なんだよ、俺は。実物人間にも惹かれて、お前らにも惹かれて、俺はいいんだよ。天才だから。孤独だから。残さん未来人。せめてバースみんな言っとけ。2.5次元に何でもいいわ。精神薬あざす。ありがとうございます。引いてないよう知ってるよ。マトリックス見すぎだよ。もういいや。こういう話俺好きなんだけどな。残さんの今日のテンション好きだわ。ああ、ちょっと前回ちょっとね、なんか、あ、けど、フリキャス俺1週間ぶりぐらいか。前回じゃあ、情緒不安定で、ちょっとね、いや、最近俺けどね、情緒不安定なんだよ、これでも。そう。情緒不安定で気分落ち込んだりとか、なんかね、波が激しいの。最近、なんか知んねえけど。私もです。前回怖かった。なんか前回殺す殺す言ってたの、俺ね。どうやって殺すんだよな。こんばん。ね、やばいよね。オラついてるおじさんだからね。ね、バカなんじゃねえのって。いやでもそういう時もね、あるんですよ、やっぱ。なんか知んねえけど。怖くて見なかった。 そんな怖い？ 別に怖くねえだろ、こんなやつ。 怖くないでしょ。福岡で検査したってこと？あ、でももうちゃんと PCR 検査キットはみんな持ち歩いてますよ。オラ系だったね。いや、なんかまあそういう時もあります。はい。そっとじしたごめん。いや、ごめんって言うなよ。気ぃつくだろ。ごめんまで言うな。謝るなよ。俺が悪いことしたみたいな。ごめんまで言わないでくれ。すまんとかごめんとかやめて。マジで俺も反省しちゃうから。まあまあ、そういう時もあります。まあいいや。いやいや、僕もね、いや、悪くないっていろいろありますよ。はい。反省しといて。え、ゆうくんは喉大丈夫？いや、全然大丈夫よ。大丈夫です。ちょっとちゃんと声で出るぐらいには回復します。そもそもコロナになってないからな、そうなんですよ。だからゆう僕、は。そう、公には言ってなかったけど、検査がなぜか陰性だったんですなぜかって陰性だったら陰性でしょ。そう。まあでも検査キットがなんかあ検れ査なんでキッしょ。トを2回ぐらいやって陰性で、いや、絶対嘘だろって思って PCR 受けに行ったら、ちゃんと陽性、あ、ちゃ、
陰性で、うん、そんなことあるんだっていう。なるほどね。2回受けてけど2回とも陰性だったでしょ。そうです、うん、なるほど。陰性だというのが陰性だったし、自分で びっくりしたかな。でも陰性だったら陰性なんじゃないのそれは。うん、若いから免疫力あんのかな、知らねえよ若いからとか。うん、まあでもそのね、ワクチン打ったタイミングが良かったっていうのが多分あったんだとは。はあ、うん、まあとりあえず皆さんも気をつけてください。第8波来てるんで、コロナやっぱもうこうやって僕も後遺症残ったりとかね、あのめんどくさいっすよ。お前に言われたくないってね、言われるかもしれませんけれどもね、あんなテロ行為してねお前に言われたくないって言われるかもしれないけど言うよ、うん、言うよ。あと地震逃げ逃げグッズをなお前ら作れよ、はい、昨日ほんとさ、あのさ、あのね、マルゲリータみたいな預言者が、名前の預言者がいるんだけど、今そいつ預言者いんじゃん。で昨日さ大地震さ、そいつがさ、はい、予言したん、みんなも知ってる？予言当たったねって、当たんなかったのかこの野郎マルゲリータみたいな名前のなんかさ、あの外国人のさ、あのさ、あの予言者がさ、ジョセフィーヌ、そうなんか犬みたいな名前の、そう、それカルボナーラかなんか知んねえけどマルゲリータなんかそういった、昔ガセリーノって言いなかったって、そんな名前の予言者なんかいるわけねえだろお前、ガセリーノなんかそんな不吉な名前、そんなお前お前ホンマリーノだったらまだいいけど、言えばいずれ当たるような。でもだから12月で、じゃあ違う、昨日11月16日だっけ、それ大予言してて、大地震来ますってさ、あのツイッターとか2ちゃんとかでもさ、なんかちょっとあったじゃん。お前らも信じてたろ。じゃあ俺こっち千葉県だからさ、地震さ多いじゃん。だから俺結構ワンチャンあんじゃねえかなって思ってさ、結構もありましたよね。そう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 、バクバクしてたんだよ、バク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 してたんだけど結局なくてさ、ね、あいつどうするよ、ああいう人間のさ、処置な。いやだってかなり影響を与えてるじゃん。中にはさ、ね、家買ったりしてる人もいるかもしれないよ、もう世界が終わるってことで、金全部使うってことで家買ったりとかさ、ね、ビットコイン買ったりとかね、うん、失業だよね、職業なのそもそも預言者って預言者ってあれってどういうものなの。俺あれ昔から思ってんだけど、あれって預言者っていうのは職業なの、月給とか出てんの、うん、海外だし。占い師みたいなので普段やってるとかはありそうで。ああなるほどね、占い師だったらそれでね、お金とか分かる、確かに、うん、ニートやる、職業、趣味、ノストラダムス、言ったもん勝ち。そうそうね、当たったら確定申告じゃない。予言者はマジで信じてね、薬やりすぎて向こうの世界に行っちゃった人だと思って予言者って何卑弥呼も占いで、卑弥呼って何、昔の、うん、自称見たのね。でもあれけど本当にさ、けどさ、もうさ、だから昨日本当ワンチャン来るんじゃないかなって思ってさ、そう、僕もだからあれ自分のね、地震逃げ逃げグッズずっと紹介してるんだけど、配信でも、そうだからそれちゃんと水とかさ、入れ替えてずっとそれ1時間ぐらいやってさ、あね、うん、そうだよ、ゆうのすけもやんないとダメだよ、やってないでしょ、絶対やってないよ、わかるもん、ね、顔に出てるもん、うん、いや準備して地震なんか来るわけねって顔が言ってるもん。割とすぐ食べちゃうっていうの。食べちゃう、え、なに、え、それ乾パンとかあれ、あのクッキーとかのあのあれ買った瞬間にもう飽きて食べちゃうんだ。いやなんか食べちゃうんです。おいなあこいつ、どつくかこいつ。そういう保存食とかってなんだかんだ美味しいじゃないですか。なんだお前なんだお前キューティーアニコってね、お前なんだお前そのキューティーアピール、キューティーアピールお前本当よ。どつっかこいつマジ、お子様赤ちゃんカップいや食べるよって
いや、食べてもいいけど、逃げるときにないよ。はい。いいの？今一応水はあります、家に。いや、水はだからあるけど、乾パンとか食べちゃったら。用意しておきます。うん、でもどうしたらまた食べんでしょ。やばいな、ご飯とか割とお前らやべえな。コメントでも全然わかるわかるわかるわってなんかやついるんだけどさ、俺の周りこんなやつらばっかの。マジかよ、のこさんからもらえばいいじゃん。叫んなよ。埋めてやるわ。埋めてやるわ、大地震起こった時に。お前みたいなやつ。こいつ食い物持ってねえからっつって。ローリングストレート。ああ、なるほどね。でも皆さんけど、ほんと南海トラフけど、あ、でもそう、さっきコメントであったけど、俺もさっきなんかTwitter見てて、そのトレンドに上がってて、ちょうど千葉県ね、俺ら住んでるなんか千葉県、はい、そう、震度3あったね。今日も言うた。そう、さっき。へー、うん。だからもう南海トラフちょっと、まあだから南海トラフか知んないけど、とりあえずでかい地震来そうだよね、そろそろね。そう、地震あった。北だっけって何、そのミサイルじゃないの、北朝鮮めったミサイル撃ったらしいな今日朝な。だから俺らたち飛行機乗ってる時ちょっと怖かったよ、ミサイル飛んでくんじゃないかって。あれ怖かった。なんかもうほんと、もうだからさ、もうさ、最近さ、もう下げ取ればっかなんだよニュースが。マジミサイル地震コロナね、ミサイル地震コロナ第三次世界大戦、下げ取れだよ本当。上げ取れ、いつ上げ取れになるんだよ、いつトレンド転換するんだよこの世界、いつトレンド転換するんだよ。いろいろ値段も上がっちゃって、値段も上がっちゃう。トイレットペーパーもあれだよ、トイレットペーパーとティッシュもあれですよ、あの 15% か 20% 1月に上がるんすよ。うん、また値上げ、そうするとどんどんする。そう、やばい本当。だからね、ネットでも何できねえって書いてあったけど、こんばんね、着やすく、ね、そういうのできなくなっちゃうし、いろいろもうね、また取り合いになりそう。ああ、では金、ね、買いだめ民とかね、出てくるんじゃ。コロナになった時すごかったですね、トイレットペーパー。オッケー。一回なんかそういうデマ流れて、トイレットペーパーバーってなくなってってあったじゃないですか、ね。うん、あれすごかったですね。うん、だから誰かちょっと上げトレンドいつなんだよ、世界のどこにそのスイッチがあるんだよ、教えてくれ誰か。もうこのバッドニュースばっかの、うん、結構やっぱコロナ来てからぐらいじゃないのね。うん、顔が赤組についてどう思う。いや、これいかんだよな、あいつは白じゃないといけないよな。うん、それは本当に僕ちょっとね怒ってますよ、はい。うん、怖くとかどうでもいい、いや怖くもお前のことどうでもいいから、うん、大丈夫だよ。スイッチを押してほしいね、良いことないね。まっちゃんはウォシュレットだけでトイレットペーパー使わないんだって。あ、そう、うん、一つ賢くなって。怖く歌合戦出てえな。せめてまあ世界はこんなんでも自分らにいいニュース欲しいな。チェーンソーマンなんか2人ぐらいなんかやね、残りあと何話か外れて俺らなんねえかな。な、今からでも曲作るから。チェーンソーマン見ましたよ。いや俺もね、じゃチェーンソーマンちょっと俺ぶっちゃけこんだけ好きなんだけど、アニメあんま見れてねえんだよ。うん、でも俺が見た回は神回っていう、そう、作画も良くて。結構なんかチェーンソーマンアニメなんかさ賛否両論あんじゃん。でも俺が見た時は神回っていう、うん、そう。俺だから俺見た時普通に4話、多分4話とかかな、わかんないけど、なんかあのパワーちゃんがおっぱい揉ませてやるぞよみたいな、あ、なんかそんなシーン、なんかそのシーンとか、そう。俺と確かパワーちゃんがおっぱい揉んでいいよって あの言った時、あれが初めてやっと見れたんだよ。そう、やっと見れたんだよ。そうだからあの時がなんかすごい、なんかね、そう、アニメ何見るのってなる。アニメ何見るの？アズマンガだよとか。アニメ正直微妙。あ、チェーンソーマン？そうなんだ。うん、秋のモーティングルーティン。おっぱいの会はエッチだったね。秋くんの家に来る会。そこだけ見てんのはある。うん、なんかそことあともう一つなんか見たけど。うん。
俺が見た時はなんか普通に作画とかも神でみたいなこと言われてて、だから全然なんか今のところアニメ全然別にいいんだけど、うん、パワーの胸揉みたい私も、ナルト、がな何なナルトか何か主要キャラ殺したらしいの、ね、話まとめろや本当にな。のこちゃんタコピーの現在とかおやすみぷんぷんとかの漫画好きそう。タコピー、あタコピーのさ作者の人さまた新しいなんかね漫画出たよね、ちょっと名前なんかなんとかの断罪みたいな、うん、あれもね実は僕見て、そうそうそう、なかなかけどなんかいい感じして、そうそうそう、ちょっと楽しみです今後。はい、なんだっけタイトル、そうそうそう、ジャンプ、ジャンプ、はい、いやワンピース読んでるよ、ワンピースちゃんと俺毎週ねコンビニで買って読んでるよ。いきなり不穏だったね。いやちょっとタコピーの作者さんからフォロバ来た、フォロバいつか来るでしょ。進撃の巨人ファイナル期待してるってのが、どういうこと？あ、それかまっちゃんってこと？あ、それは別にまあ全然ありえるんじゃないですか。まだまだそんなもん可能性は全然あるでしょ、こんだけね残しといてね功績を、うん、欲しいですねぜひ。うん、いや全然ありえるよ、全然ありえるでしょ。うん、かまっちゃん、ハンターハンターなかなか大きい展開の動きありましたね。あ、ハンターハンターね、うん、そうだ、結局何救済してるうちに読もうと思って途中までで、ハンターハンター、ああハンターハンター、面白いよ。あ、知ってます、あの途中まで読んでるんで。なんだお前それ。いやそこそれその、あ知ってますじゃねえよ。いやおいちゃお前じゃ全部読めよ。いやでもなんか途中で結構難しくはなるじゃないですか、あれも。ユーあれ漫画けど好きだよね、ガッシュとかも好きだもんね。あ、そうですね、ガッシュベル、ガッシュ、ガッシュ全巻うちにねあります。うん、よしきだろ、なかなか先に進まない。あ、進撃の最後は何が何でもかまっちゃんが良いね。けどまあまあ全然まだ来てないけど、はありえる話なんじゃん。まあ待ってればね、だからいつも言うけどなんか来るよ。うんね、タコピーだってねアニメ化されたらさかまってちゃうと思うしさね、うん、紅白歌合戦だってそうだよ。うん、世の中って何があるか分かんないからね、マジで。うん、世の中って何があるか分かんないんだよ。いきなりトレンド転換するからね、状況って。いきなり新生かまってちゃんがさね爆発的に人気になってさ紅白歌合戦出ることとかもさマジでさ全然ゼロじゃないからね。だから多分そのけどそうなった時は要するに紅白歌合戦出るっていうことはイコールいわば学校のクラスの人気者になったみたいな感じだから、まあお前らからしたらまあ俺もそうかもしれないけどなんかちょっと違和感は感じるかもね、状況。うん、だからお前ら今ね応援してるけど、そうそうそう、まあよくあるあるパターン、お前ら今応援してるけど俺たちが紅白歌合戦出るような感じの位置まで上り詰めたら、はあ、変わったね、昔の方が良かった、ね、昔の方ちなみにこれ僕16回ぐらい言われてます。いやもっと言われて、もう1000倍言われてるから、それ1600回言われてるから。うん、昔の、いや昔の方が良かったってのは多分ね今は言われないと思う。昔はやったけど今はそんなことじゃなくて遠くに行ってしまったって、今そんなことないのにな、遠くで近くですぐそばで叫んでやるってお前さ、こんだけ歌ってんのにな。一番最初から言ってます、ね、一番最初それ鳴りやまないってずっと言って、遠くで近くですぐそばで叫んでやるって。こんだけお前だってさ福岡のホテルで2人でこうやってさスマホに向かってお前らに向かって話しかけてるやつなんてお前どこにいるんだ世界でさ、こんな俺たちだけだぞお前、こんなさねえ、そうだよ、うん、そうね、確かにこんな近くに、うん、まあでもつまんねえコメも読んでくれるし、いやいやコメントあんのはありがたいよ、うん、つまんねえ、俺たちがやっぱそのつまんねえコメントって言うけどね、コメントが盛り上げてくれてるから、コメントなかったらもう俺らは別にだってね二人でねもうなんかねちちくり足しかないもんな、ちちくり足しかないもんな。そんな配信しますコメントなしで。何それ、焦りしやがるです。
はい、まあ FC2 行かんとFC2 やった、まだあるね FC2 ライブ、それはちょっと行かねえとな、うん、まあとりあえずちょっとね、まあいいや、ゆうもねお誕生日おめでとうということで、ありがとうございます。23歳の抱負を教えてください。こういうのね超嫌だよね、俺もコメントでいつも言われるけど、うるせえよって感じだよね。抱負そんな関係ねえじゃん、寝る例なんてな、うん、早くね、なんか抱負を教えてくださいよなんか夢夢、もう23歳だけじゃなくて夢とか夢の果て夢の果て、はい、教えてくださいよ、はい、やっぱいやうざがらみって言うけど、いやなんか別になんかこういうのあんまりプライベートでも聞いたことねえし、より進化していきたいです。なんかポケモンかてんねんなあ、より進化していきたいって、そんなの無難な無難な無難だし、なんかもうちょっとなんかねえのかよ、うん、具体的じゃねえんだよお前が、うんね、俺がだからいつも言ってみたいにね、あのジャグジーのさ風呂をあの手に入れたいとかさ、あのいや具体的だからダメだし、具体的じゃないんだよ、野望はそうだよ、野望ってかまあ野望とか何でもいいんだけどさ、のこさん団地なのにって何が団地なのにって、団地でもジャグジーとかいるだろ、無理や、なんか頑張れば、具体的すぎるわって。そういうところで行けば、あの都内引っ越したいみたいなのがちょっとありますね。え？ちょっとおお、いや、おお、都内というかなんかもうちょっと交通の便のいい場所。はい。あ、それはどっから？今の家から。今の家から交通、え、今の家からじゃあ、それ引っ越すのは分かるんだけど、東京に引っ越して東京の、交通の便ってその事務所とかってこと？まあそういう感じで、我々だって今柏とか船橋とか松戸とかでさ練習してるんだけどさ、あの遠くなっちゃう下手したら。確かにそうです。そうですよ、お前どういうことよ IT 企業とかそういうとこと、なんか転職でもするの？新生カマチュアの練習スポットは練習スポットはそのあれ千葉県内、そう、松戸とか津田沼とかなんかそういったね、千葉とか、まあとりあえずそういったとこ、柏、まあ大体柏とか船橋、松戸なんだけど、はい、東京住みたいんだってか、単純にエキセントリックな狂った街に刺激が欲しいの？いや、そういうことじゃない、うん、まあ単純に、そう、千葉県、モノ君と俺とユウノスケ千葉県だからね、美佐子さんだけだよずっと東京、都会っ子へ、俺より先に東京行くのかよ、俺が一生行かないかもしれないからなまあ都内じゃなくてもなんかその、まあ、便利な場所に住みたいなっていう。便利な場所、はい、何に、何が、あ、その交通がだからサッカー交通って何なんだよお前。だからそのもなんかいろんな場所に行きやすい、早くなれよ、じゃあ早くなればいいじゃん、足を、うん、足とか、じゃあ鍛えます。だって交通って何だよ、サラリーマンこう思う別にそんな、だってうちらだって練習スタジオね、うん、だから何回も言うけど松戸とか柏とかそういったところでやってるわけだよ、うん、むしろ交通いいだろ今まあ、っていうか駅から割と遠い、その自分が今住んでるところが駅から遠い、はいはい、じゃあそれ別に、じゃあそれもっと、ね、コンパクトにするでしょ、ただに ここだと、今住んでるのここだとしたら駅ここで、こうすればいいじゃん。そうですね、うん、そんだけでいいんじゃない、ぶっちゃけ言うと。車を手に入れた方が早い、あー、まあいや車は、いや維持費もかかるし、あれはねコスパ悪いと思う俺、うん、一気に、まあ、たまに必要な時レンタカー借りるとか寂しいよね。えたまに必要な時レンタカー借りるとかでもいい気はする、それに関して。いや、そこまで、うん、そこまで、
まあ、最大必要になったら。お前は今なんかもう今俺話聞いててね、はい、もう23歳とやっぱね20代前半という若者のエネルギーを爆発したくて爆発させたくてたまらない、俺はもう爆発させたいんだけどどこに行けばいいか分かんないそのやり場をだからすごくなんかもう今これ出そうと、その交通のね近い、いやだから便利なっていうところに吐き出そうとしてる感は伝わる。まあいろいろしたいっていうのはあります、ね、そうだからそういうことでしょ、うん、そうで、だからまあそのいろいろいろんな場所に行けるようになればいろいろできるんだろうなっていう、うん、単純な考え、いろいろやれって、うん、中和管理都会で爆発、交通の便に都会に行きたいよね、車通うレンタルのが挑戦は大事、挑戦は偉そうにお前ら挑戦は大事、いろいろ経験しろとか、うん、よくどのみが言えたんだよ、お前らそういうことしてきたのかモノ君はもうとっくに他界したろ、本当にさ弔ったろが先月死んだの、うん、やめろよ思い出せんの、遊びたいのかな、大学生になったら東京生タバコ23歳の時はしてたよ、引っ越しはたくさんしたよ、けどみんなすごいよね、俺引っ越しした人ね、マジでね、引っ越し経験してる人は俺本当にね、マジでね、俺ね、すごい、なんかやっぱ大人だなって感じる、うん、大人だなって、ゆうのすけって歯並びいいなってね、俺そんな見たことね、うん、一応高校の時に矯正してるんで、ああ歯列矯正してるんで、ああ何、俺も、ああ俺も、いや別に今俺も出してもいいけど、はい、うん、俺もね、俺ナチュラルだから、ナチュラルだから、お子さん歯並びいいっすよね、俺歯並びいいし顔いいしね、全部いいっすよ、矯正したら通りで、恐れながら大学ライブでかまちゃんコピーバンドやさせていただく、恐れながらって何恐れてんだよ、バンバンやってありがとうありがとう、嬉しい、超嬉しい俺そういうの、うんね、心も綺麗だし、うん、矯正高いんだ、私も矯正したけどめんどかった、あれめんどくさそうだよね、てか、うん、痛いっす、痛い、とにかく、あそうなんだ、引っ張られる感じとかあるんだ、そうなんですよ、だから針金でグッてずっと動かされてる状態だから、俺も矯正する前はジャリンコチェみたいだった普通にちょっと肩噛まなきゃいけないものとか全然食べれない、痛いよね、あ痛いんだ、へえそうなんだ、なるほどね、流動食生活ですよ、あ、ウィダーインゼリー、そう、へえそうなんだ、うん、痛いんだ、頑張ったねみんな、頑張ったね、頑張った、いや頑張って、酔ってるわけねえだろ酒飲んでないよ親戚のおじいさんって何が、ね、僕眠いんだよ今、いい感じのけどテンションなんだよ、うん、俺今日眠いんだよ、だってだから夕方今日6時に着いたじゃん、はい、何してたの、僕まあ、ラーメン食べに行って、あお前行く行くってさ、言うの言う、顔赤いよって、恥ずかしいんだよお前らと、ゆうのすけとこうやって喋ってさ、俺だってそうずっと引きこもってんだぜ家で、ブレイキンダウン出るよってあるわけねえだろお前、あんなブレイキンダウン、俺がさ、ね、ブレイキンダウンセブンに出よっか、じゃあオーディションで、ね、こうやって、はい、ブレイキンダウン出て、みくるさん、俺あんたと、もう俺他のサゴどうでもいいんで、あんただけだよバカ野郎、おいこの野郎ってやれば知名度はね上がると思うけど、変な知名度しか上がらないんで無理無理無理、俺ちょっとあれブレイキンダウン俺も好きだよ、あれ面白いよね、面白いよね俺を見てる、俺を見てる、でもあれ俺あそこに入れないよ、見てる、いや切り抜きをたまに、ああ切り抜き出てきたら見るぐらい、おやあれすごいよなマジでな、有名なやつはしてます有名なやつは、ああ有名の切り抜きの、十人日記とか、あ十人日記、うん、いや女版のやつ、ひろゆきがひな壇にいてかなりウケました、あれっしょ、ヘズマの嫁とか出たやつっしょ、あれも面白かった、うん、ちゃんと僕もちょっとそこら辺ね普通にね追っかけてますよ、うん、いやあの場にはけど俺いられない、無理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 、俺もちょっとしょぼんじゃうと思う、全員
あんな感じでもうおらついてる。だってガチじゃんみんな。いやガチなのはガチで当たり前で、ガチのやガチのやガチガチのさ、ガチガチヤンキーとかさ、半グレとかさ、もうそんな中に俺がいてさ、何がお前何が言えるんだよ。あの怖いよね。いや普通に怖い。いやでも俺だったり分かん、なんかは何かはできる気はするけど、ただ分からん。分かんないな。いけるか。気合で。怪我する気しかしない。いや怪我なんかいい、あんな。怪我なんかいくらでもしたって血流れても、そこは全然いいんだよ。メンタルだやっぱメンタル面。そうそうそこなんだよ。メンタル面。そこでね、そやっぱ気合で負ける負けないとあんじゃん、そうああいった場。あれはだからね、けどまあ見ててもやっぱねすごいよな、あれな、ライブのテンションで、いやーけどわかんない、いやのこさんならやれるよって、ちょっと待ってよ、いやもうやっちゃいやもっといるだろ他にさ、いねえか俺かブレイキンダウン出るミュージシャンバンドマンちょ充電するわ。いやーなんか他にいねえのかよ、もっと若いやつがさ、ゆうのすけとかゆうとかさ、僕はやるじゃん。いや俺お前の年齢だったらガチガチ、お前勝ち込んどるぞ、お前勝ち込んどるぞ、俺お前の年齢だったら確率か勝ち込んどるぞ、ブレイキンダウンとか売名のことしか頭なかったからうん、いやでもやっぱそこやっぱ若い連中でサウシードッグとかだからいかけないよなサウシードッグとか若い連中がやっぱ行かないとダメだよサウシードッグも紅白ね、あれね、おめでとうございます、サウシードッグさん。はい。なんかお前らから知ったけど、サウシードッグ。まあ曲はけどよかったよ。曲よかったよ。紅白結構、だから今回、紅白若手結構いるよね。若手、ニューカマーが、アドちゃんもそうだしさ、ね。バウ君もそうだし、バウンディもそうだし、ね。そうそう、結構若手いますよね。アドちゃん、バウンディ、ね。なんかね、紅白ね。ちょっと年越し配信のかぶるのやってもらいたいんだよね。俺も見たいんだけどね、セカは見たいんだよ、ハビット。なんでヤバティ出ないんだよ。あ、ヤバティ、あ、ヤバティって出たことない？え、ヤバティってあいつら出たことないの？こんばんは、今来ました。ずっと出たいっていうの言ってる。岡隊と一緒か。岡崎体育も。まあずっとでかい。まあ俺たちもそうだけどね。でもあいつらの方が結構アピールしてるイメージある。まああいつらの方が売れてるし、ツイッターとかでな。なんかヤバティ、紅白、今年こそよろしいくみたいな。な。出たことないらしい。なぜか韓国枠が多い。毎年行ってる 岡崎体育くん。年越し配信今年初めて見る。年越し配信でセカは一緒に見ればいいよ。ヤバティはお茶の間に出したくない。何ないじゃねえよ。それてめえの意見だろ。ヤバティはけどだって売れてるでしょ、けど十分。なんで出れないんだろうね。ヤバティはおるけどなんか紅白全然出てても不思議じゃないのにな。なんでだろうな。やっぱそんだけ、やっぱな、ヤバティでな、まだまだ出れてない、あの知名度で出れてないってことは、新生かまっちゃ何をすれば出れるんだろうな、こっから先な。ねえ、やっぱみんながちょっとね、やっぱ世の中が頭おかしくなってもらわないと困るんだよ。メンヘラになってもらわないと病んでな、やっぱね、自殺未遂してもらわないと、やっぱそういう人間が増え、もっともっと増えてね、あのね、新生かまっちゃ知ってもらって、そういう日本になってもらわないとな。サウジに紅白ある、みんなメンヘラ、新生変わっちゃって進撃巨人なの、なんで出会うの。新生変わっちゃ別に進撃の巨人じゃねえよ新生かまってちゃは進撃巨人じゃないけど、まあその進撃巨人パワーはね、あのバックのね、そう進撃の巨人というね、バックのね、あのね、あの骨がね、すごいね、大人のね、力がね、渦巻いてるんだけど、いやでもまああの時もけど、俺お前ら出れるってね言ってたけど、俺はまあね、どうだろうなって思ったよ。まあタイトルがやっぱ僕の戦争だったしなんかこう、ね、だから前も言ったけど、僕のプリンとかだったらタイトルがまずさね、僕のもうちょっと柔らかいタイトルだったらね、まあ、マシュマロ曲もそのお茶の間で流れてっていう、だから竹槍持っちゃう感じではないですもんね、おじいちゃんおばあちゃんが。だから曲を履き違えて竹槍持ち出しちゃうたりとかしちゃうかもしれないから、それはやっぱタイトルでダメだったんじゃないかな説もあるじゃん。紅白出たら年越し配信できんや、しますよ、私はしますよ、はい、合間縫ってしますよ、年越し配信。NHK ホールから
NHK ホールからね、しません、絶対しません、大丈夫です NHK さん、うん、そういうことはねしませんので、よろいつかよろしくお願いいたします。はい、出禁になるで。そうだよ、お前ら本当こういうことね一つ言うとねマジでね、あのね信じちゃうやついるから、そうなんだよちゃんとそこはアピールしておかないと、ちゃんと真摯に誰が見てるかわかんねえから、うん、まあ、終わってその足でいつものカラオケ配信にあ、でもそうです、そうです、まあまあ真っ当に言うとそうっすね。ストップリとかピーマル様が出れたら間接的にいけるかも、間接的ってそれは多分俺だけだと思うよ、まあ、あ、けどかまってちゃんで演奏してるから、そっか、演奏で、なるほどね、ストップリ、ね、中止よ、みんなで、あ、12月、あれけど12月だからな、あ、12月とかじゃなかったっけ、発売、うん、いや間接的、それ間接的でもいいよ、あ、昔のなんかあのね、うん、レイターズ、何年か前のレイターズの時みたいにな、金魚の糞でさ武道館ね出れたけどあの時みたいな感じでもいいから出たいよ、紅白なんか特に、うん、中止は本当いい曲だよ、うん、中止はちょっと期待しといて、ストップリに俺があの楽曲提供、俺たち、ね、演奏した、あれいい曲じゃないですね、ね、これは今まであんまなかったタイプのポップさそう、こう言うとそうかな、俺結構きっと良くなるサビあるなってそうですね思った、曲調、自分では曲調、うん、きっと良くなるサビがあるかなみたいな、うん、まあまあちょっと聞いてから、メロディーいいよ、メロディー良くない、いいっすね、まあ良くないなんて言えないもんなまあ普通っすねって言えないもんね今これ別に怒んないけど、怒んないけど、怒んないけど、ちょっとショックは受けるけど、えってなるけど、そうそう、怒んない、言えないよね、確かに。普通っすね。いや、別に、いや、精進しますって、今のテンションだったら言いますよ。精進しますって。何紅白のテーマみんなでシェアなのに、私生活シェアしまくってのこさんが出ないのおかしい、だからかまちゃんが本当だよな、みんなでシェアこんなにしてしつくすとこまでしつくしてんのさ、前回だってさしょんべんしてさ風呂でさなあ、あれ下手ちょっとチンコ下手して危なかったんだよバニラとかだったんだよ、そんぐらいシェアしてるのにさ、本当だよな、うん、まあまあですね、これ以上シェアするのか、いやでもね、僕らがいいところは僕自身もそうだし、大体僕みたいななんかね、僕らみたいな作品性ね、アーティスト性、あとやっぱり大体やっぱさテレビとかもそうだしさ、なんかやっぱメディアには出ねえぞこの野郎とかね、ふんって、うん、なんかあんなもんね、あっさい連中でやっとけよボケみたいなさ、いうね、やからいっぱいいるじゃん、僕はけどそんなことないですよ、使えるものは何でも使うね、やっぱりそこは本当そうで、やっぱ対バンとかでもそう思われがちなところちょっとありますよね、なんかフェスとかな、うん、フェスとかな、出たくないんじゃん、だからそういうイメージもあるからね、かまってちゃって出たくないんだと思ってたって、出たくないやつがお前こんだけお前そんな配信こんなめちゃめちゃお前団地からお前いいから配信してるわけねえだろこんなやって、ね、なお前さ、その寝はなんかね、半分さなんかさオナニーしながらさな、うん、出たがりだよ、出たいよ、そう当たり前じゃん、さだってちょっとでもチャンスがあればそれはさ、もうタイアップもそうだし何でもいいんだけど、チャンスがあればそれはだってさね、そのチャンスでもっと新しいファンとの出会いもあるしさ、それは本当にそんな当たり前だよな、うん、それは嬉しいしね、そうそうそう、うん、アピールまだいるのか、いやそうそう、だからね、こうやってちゃんとね、そうそう、誰が聞いてるかも分かんないから、こうやってツイキャスとかもね、本当、うん、営業活動してもらいたいよ、ゆのすけが枕やるしかねえよ、ピンチをチャンスに、そうだな、どこを相手に何でもやるわけではないけどね、かまっちゃん CM とか出てほしい、 CM ね、 CM、 うん、 CM もだから、ね、行ったことあるけど、一番最初ね、初期で歯磨きの CM 決まりそうだった時あったんだよねそれはね、一番最初のでもなんかの流れで飛んじゃったんだよね、メジャーデビューしたっての時、震災とかそういう、いや違う本当メジャーデビューしたてかなんかか忘れたけど、その2009年か2010年、本当そんぐらいだよ、歯磨きのシーンなんかの、でもそれ決まりそうあったんだけど、
何の曲でロックンロール鳴りやまないじゃない、やっぱりね。うん、ロックンロールは鳴りや、当然そこはロックンロールは鳴りやまないと思う、当時だったら。うん、だから曲だけ出演、いや詳細まで聞いてないんだけど、とりあえず俺は聞いてるのは歯磨きの CM、 そうそうそう、ちょっと決まりかけたんだけどみたいな、それだけはあるね。もうでも決まんなかった、歯磨きの、だから CM やってたら面白いよな、歯磨いてねえやつがこうやってやってだから僕はってロックロール鳴りやまない流れてさ、えーってやってさ、ペッ、歯磨きお前ら歯磨きだって鳴りやまないいや多分そんな感じだったと思うよガチで、うん、まあ、かん、なんか、うん、なんかね、けど困るけど一回だから、それはそれは本当にさ、それだけ、それだけ本当にお前がまず磨けよ、あと僕ブレード、ああけど僕さやばいよ、すいません、そう僕が忘れた、ライトオンの僕ブレードとか一回あるのか、ライトオンのね、そうライトオンのなんか CM ありますよ、そうライトオンのボクブレード、そうあれは一回ありますわ、はい、ボクブレライトオンさん、はい、ね、まあだからちょっとね、これからもね、だからね、選曲尖ってね、でもこれからもあるよ、歯磨きしないの、いやたまにするよ、そういえばお店流れたしね、コンクリートの向こう側と使いそうだけど、何でだよ、何でね、何使うんだよな、期待してるよ、美佐子さんもみ緑え縁があったしね、ライトオンさんファンだったの知らない、でもやっぱ大体ファンだと思うよ俺は、うん、そういった企業側がね、うん、ファンじゃねえとこんなやつは使わねえだろ何のメリットがあるんだよマイナスイメージしかねえのにさ、な企業にとって、うん、だからファンの力がねやっぱね大切だよこれからも、うん、だからみんなねよろしくお願いします、いつも言ってるけど、お願いしますって。まずお前らがしっかりしようって、いや僕らもね頑張りますよ。僕らも掴み取っていきますよ。はい。くじけませんので、やっぱくじけることなんかそうそうねえけど、そうくじけませんので、僕たちはずっと活動をね、どんなことがあってもやっていくので、はい。まあでもだからやっぱ続けてったらなんかはね、やっぱねあると思うしね。うん。やっぱ。いやもうちょっと深夜よ、1位かちょっとなんかもう、うん、ちょっとなんか喋ることは喋って、え、ちょっと疲れてきたいやけどやっぱ今日疲れあんま寝てなくてさ、あ、ね、やっぱ飛行機って疲れますよね、え、なんかこいつあれ言ってたぜ、モノ君とこいつら、あの悪いやつ、あのさ前回サウジアラビア行った時エミレーツビジネスクラスね、片道50万往復100万そのね飛行機使ったからさ、やっぱ福岡空港着いた時にさ、やっぱり違いましたねって、全然椅子ガッチガチでゴッチゴチで本当にもう二度とこんな貧乏人どもと一緒に座りたくないっすみたいな、こいつもいたしモノ君もさ、おおそうだなって、あれは本当にもうね、もうなんかひどかったって、もう本当さひどいよ、女初心をさ、ほんとさ、初心をほんとさ、ね、忘れべからずだよ。いやでも、うん、揺れ方とかやっぱ違うなっていうのを。揺れ方？やっぱあれ。お前も一緒にじゃあ、一緒に揺れればいいじゃん。ベルトこうやってなんとかしながら。降りるときとか、離陸するときとかだろ？揺れて、ちょっと揺れましたね、確かに。うん。お前も一緒に揺れれば揺れねえよ。なんか EDM とか聞きながら、うん、EDM とか、そう EDM スキャットマンチョンとか聞きながらさね、2時間くらい我慢しろよ、まあ大体けど早かったね、やっぱサウジアラビアまで行くのが12時間13時間とか14時間だったから、ノコは言わなかったんだ、だから説教してやってよこいつらに、マジな顔して比べんな、ね、うん、ハコン笑ってな、お前らじゃあ泳いで来いよって、ね、いやマジで言ってよ、じゃあお前ら泳いで来いよって、うん、それはマジだよね、それ言ったのは、うんうん、まあ大体持ってますけど、まあまあそこまでね、そうひどいことじゃね、いやめちゃくちゃ持ってます、いやエミレーツの方が良かったなって言ってみたいなこと言ってまあでもそれは今日実際そうだよ、実際そうだよ、モノ君もだからあれは夢だったんだってなんかね夢だと思いなさいってなんかこう言われててこいつは何言ってんだと思ってさ、バカなんじゃないのこいつはってあのなんかさ、あのスーツケース待ってるさあそこで
こいつはバカだなと思って。大体僕とモノさんそういう会話しかしないですよ。お前ら二人？偏差値2ぐらいの会話しかしないですよ。ああ、本当幸せそうだな。幸せそうだな。モノ君とユウの絡みは俺、まあなんかそれは見てるけど、二人きりでいる時なんて知んないからね。結構二人で会ってっからね。まあ、結構こいつらだって俺に隠れて二人で会ってんだよ。隠れてはいないです。いやまあ隠れてはいないけど、知らないと、そう知らないうちに結構だからモノ君とユウはね、あの普段ね、運転の練習、そうそう運転の練習とか遊んだりとかしてたこいつら、ラーメン食い行ったりとか、そうそうそう。おやすみなさい。いや寝ちゃダメです。もうすぐお休みんで、ちょっと待ってください。ご飯行くの？なんかご飯行ったりとかなんかしてなかったっけ、ラーメン、ね、ラーメンマンだからね君ら二人。うん、焼き餅なんか焼かないよこれらで。大丈夫だよ、僕焼き餅焼きませんよ。焼いては焼かない。別にいや別にいいなって、いやちゃんといや別にいいなって、もういやそれいいなとはいいなっていうか、まあそれね、やっぱこ俺から見てそういうちゃんとね、なんか仲良くしていいなって、いや嫉妬とかないね、それそういうのじゃない、それ恋敵とかじゃない。そういうのじゃなくて、いや単純にやっぱチームとしてやっぱそういうのいいなって、やっぱねそういうですね、そうそう、うん、上から目線ですよ。いやまあそんな感じで、いや福岡来るたんびにさ、これちょっとなんかさ、やっぱさキッズはちょっと伝わんねえと思うけど、お前ら飛行機なんかね乗り方も知んねえと思うからさ、やっぱ福岡ってやっぱさ、いつもさ昔から来るたんびにさ、街がさ超地形じゃん。だから行ったらさ、東京で例えたらさ、もう東京タワーが隣にあるとこで隣にあって、そこに飛行機降りるみたいな、すごいよね。だから電車ですぐポンって来れる、めっちゃ都心じゃん。そうめちゃくちゃ都心のとこに空港あるじゃん。あれってさ、事故とかあったことないの？あれ事故起こったらやばいよね、飛行機事故起こったらもう大惨事になるような、福岡シティ。うん、スレスレ飛ぶってこと？あ、そんな感じです、武空術で。はい、それが便利なの。いや便利は便利だけど、事故とかってあったことないのね。あれ事故ったら大惨事じゃねって毎回思うんだよ。そう、街とかもうすぐ隣に東京タワーとか国会議事堂があるようなもんだからさ、そこにさふーっていく。さ止まっていくからね。家の上飛行機飛んでるよ。え、それは頭もうおかしいからだろおめえ、てめえがな。その時はその時、着陸する時楽しいね。楽しいっす。そうなんだ、私高校の近く空港あったよ。え、そうなの？え、高校の近くってか家の近くとかなんかさ、家の上とかさ、それうるさくないの？大丈夫なの？寝れんの？ね、こんだけだから都心もさ、なんか福岡とかさ近いとさ、やっぱさ家とかも近い人とかマンションとか近い人いると思うんだけどさ、ね、キーってなったりとかさ、ああいうの大丈夫なんだろう、大丈夫なのかね。地元の近く、やっぱその自衛隊の基地とかあったから、ああ青森、はい、はいはい、あったから、はい、やっぱ結構その飛行機の音とかは結構します。どうだった？音すごいしてました。あの結構たまにゴーっていうのはあったりします。あーごこーって、はい、でも全然もうそういうのも慣れる。そうです、もううなされたりしないの、発狂したりしない、まあ、夜遅くはそんなに多くはないんで、うん、ねえみたいな、うるせえなんとかしてくれって遅くとかはそんなないんで、まあでも、あ、はいはいはい、あの、はい、まあなってるなってぐらいです。あ、そうですね、なるほど、わかりました。あ、はいです。なんだ。はい。すごいね。23歳です。はい。素晴らしいです。夜は飛ばさない9時くらい前じゃない。何言ってんだよ。体育の時間とか飛行機の音すごかった。何が？いやいや、ちょっと、なんか熱くね。ちょっと暑いですね。ちょっと暑いね。ここさ、タバコ、このホテル、タバコ吸えるとこ、ここ喫煙じゃないよね。そもそもここね、絶対ね、多分下にある、そう下にあったよね。うん、タバコ吸ってきていい、どうぞ。うん、タバコ吸ってきていいって言いながらちゃんとね、 You のねオンリーワンタイムをね設けるというね、あの僕のね気遣いです。はい、いやけど本当に今ね、僕ねこれちょっとね、あの8階とか9階とかいるんだけど、ちょっと下回りちょっと時間かかるんで、そうタバコね、本当にね、そうそうそう、暖房つけてるわけないじゃん、暖房つけてないよ。何そのやり手ババアみたいなキツがいて、やり手お兄さんだから。ああ、
禁煙部屋ですね、はい、まあだからさっきも言ったようにやっぱ福岡もね延期するかもしれなかったからギリギリでホテルと取ってくれたからさ、その分だからめっちゃいいホテルだよね。ちょっといい部屋ですね。そう、いいホテル、めちゃめちゃいい、うん、なぜかダブルベッドだし、ダブルベッドっていうかなんか枕が2つある、なんか、うん、そう、うん、なんかいいホテル、そうね、ラッキー、うん、ベッドふかふか、よかったね。この BGM はホテルの、そうですそうです、はい、ホテルの BGM 流してます、はい。誰か連れ込んだ、くつろげるね、するわけねえやんな、まあ、よかったよかったね、うん、おしゃれ、はい、いやちょっと今日はね、あの一応咳止めの薬だから、あそこお前らに言って言ったっけ、ルルアタック、俺さやっぱちょっと後遺症で喉、あの咳とかあのタングとかが残ってるから、サウジ帰りいい部屋でよかった、うん、あベッド見せてくんないの嫌だよ、だってホテルバレしたくないから一応今日は、あのだからそれでルルアタック飲んでないんだけど、やっぱちょっとね、ちょっとやっぱね咳、いや咳は大丈夫、なんか咳は出ないね、咳はけど俺出ないね、治ったのかな、うん、けどタンはやっぱね、うん、だから明日はねちょっとみんなにタン飛ばさないように気をつけるよ、ね、明日ライブね、はい、もうバレてると思って、バレてないよ、うん、バレててもいいじゃねえかよ、何が問題あるんだよ、問題なんてないないないよね、問題なんてないないないよ、まだ後遺症あるんだ、いやコロナはねやっぱね、みんななんかかかった人コメントで言ってたけど、やっぱ1ヶ月はなんか引きずるってな、あのこの喉の、あ喉とか咳とかな、うん、そうルルアタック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 ね、でも回復してよかった、うん、アタックアタックアタック、うんうん、うん、じいちゃん長いんだね、うん、なんかやっぱ分かったコメントで、なんかコロナかかった人のコメントによると、そう喉の後遺症は長いとか、はい、ね、うん、1ヶ月とか、まあまあ全然1ヶ月は治りゃいいっていいけど、うん、うん、声が無事でよかった、あ全然だから全然大丈夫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 です、もうこんばんは、はい、大丈夫です、ちょっとじゃあタバコ吸ってきます、はい、これで戻ってきてね、喉がねもうか声が変わって面白いよねタバコ下でヘリウムガス吸ってそんな仕込んでるお前、そしたら俺さ、俺もうみんなにもうコメント、本当にねのこさん頑張ってるねってもうね10回ぐらい言ってもらいたい、そこまでエンターテイメント精神あふれてんだこの人って、さすがにちょっと今日はそこまでもうね、ちょっとね眠眠だし、いや振りじゃないです、振りじゃないですよねやんねえちょっとまあまあまあ今日ちょっとね、まあ明日けど全然12時半ぐらいまでそうそう寝るからもいいんだけど、はい、まあまあちょっと疲れもねちょびっとあるんで、まあ1時ね15分ぐらいにお会いしましょうか、はい、うん、ちょっとタバコ吸ってくる、はい、はい、あゆうちょっと開けてね、あ、オッケー、俺が来たらカードキー一応持ってるから、あ違うんだよ、あコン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 、さっきのコントをまたやりたいはい、取り残された人です、合言葉決めてってはい、髪伸びましたね、9月、ツアー始まる前に切ったのかな、いつ頃、そっか中フェイス、ゆうくん違う、あ了解です、はい、髪今何メートル42、はいです、あの髪結べそう、結べはしないんじゃないか、結べないですね、はい、42メートルあります、あれ決めかった、よいしょ、ファイズです、あのあれです、じゃあ行ってくるね、はい、すぐ戻ってくるから、じゃあ行ってくるね、はい、じゃあ行ってくるね。
こんばんはバースデーボーイ23歳おめでとう。ありがとうございます、うん、一回行ってくる、はい、じゃあ行ってらっしゃい、うん、ちょっとタバコは本当にずっとしてたかったから、はい、服の555って年齢、いや身長ですこれは、555mm です、はい、戦闘力は僕こうですだから衣装が戦闘力5のおじさんにリスペクトを込めてのオーバーオールなので、はい、ね、だからラディッツと戦う準備はしてます。おじさんショットガン込みでもどこ親だから単体だと1コマやで、あれって、え、武器も持つと上がるとかあるのかな、スカウターそんな機能。あ、お茶爆ありがとうございます。ゆく長浜ラーメンに行かなかった、長浜は前回行かしていただきました。なぜかジオーにハマって見てた。ジオーを見たらあれ他の全部見たくなりませんあれね。でも他の見てた人からすると熱いやつですよね、ジオー。ユノスケ世代のドラゴンボール読んでるんやな。 Z だけですけどね僕。ゆうくん役員ならハッチャンラーメンおすすめです。武器では上がんなくない、純粋な戦闘力。やっぱそうですよね、スカウター人のあれですよね。めちゃくちゃファンです、ファンファーレと熱狂聞いてました。誰が小山宗平さんじゃ、はい、埼玉三玉買いましたって。本当です三玉しましたね、ツッコミがたどたどしい、はい、慣れてないです曲違いでした、すいません。ショットガンでライナーごっこ してきます。それ結局何もしないで、ね、ツッコむだけだ、はい、ゆうくんも配信やらないの、まあ、そのうちやるかも。豚骨ラーメンって臭いって本当ですか。まあでもやっぱ豚骨独特の匂いっていうの苦手な人はいるんじゃないですかね機材配信みたい、それみんな興味あるデンオーからウィザード世代でした。だいぶ広く見てますね。エフェクターを見てみたい。いっぱいあります。なんか、ダッシャーズキスタグはどう返すのが正解か教えてください。みんなおのおののダッシャーズキを。リプしてくれれば僕は喜びます。五感でしかハッシュタグ選んでないんでなんで楽器やろうと思ったの、モテると思ったので、はい、やっぱね、だし茶漬け、だし茶漬け美味しいですよね。最初の楽器は本当に最初はエレクトーン
然モテましたか？モテてないんですよ、それが。はい。布団習ってたけど全然弾けないです。はい。なんか質問コーナーみたいになって。そうですね、最初の楽器は鍵盤ハーモニカって決まってんだろう。いやでも結構ちっちゃい時にやってたんで、あっ、多分他の部屋にも響いちゃうんじゃないですかね。そしたら嬉しいし。いや、恥ずかしいことしちゃった。どうしました？あれさ、あそこ喫煙所、オートロックになってんじゃん。はいはい、オートロックになっててさ、タバコ吸い終わった後さ、やべえ、カードキーねえって忘れたって思って、俺スマホも忘れてるってなってさ、俺の頭の中で、はい、なって、でもってさ、表の玄関、フロントの、玄関の入り口まで行って、ピンポンって押して、すいません、カードキーが、忘れていたしましてって言ってる最中に、あ、俺カードキーあるじゃんだってやっぱカードキーありましたって言ってあ、わかりました、あ、はぁ、はぁ、はぁみたいな感じだもう健忘症ですよ。マイスリー飲みすぎるとこうなるんで、いや、ジジイとかじゃなくて健忘症です。もう民剤飲みすぎるとね、こんな風になるんで気をつけてください。うっかりさん、お疲れ様。はい。フロントコント、なんだうるせえや。なんだそのフロントコントって。いやー、けどそういうことなんかたまにあるんだよね、けど俺、そういうの。うわみたいな。そう、持ってるくせに持ってない。だからメガネかけてんのにさ、メガネどこだこの野郎って家の中でさ、ずっと一人叫んだ時あったからさ、これ俺マジで俺さ、6回ぐらいあったんね。いやでもリアルで。メガネかけてんの、メガネがねえ、メガネがねえって。そう。でもこれほんと20、おじいちゃんじゃなくて20代の時からあるよ俺。イヤホンつけてイヤホン探すみたいなのもやります。それでもある、俺エアポッドである、エアポッツでやります。あるあるある、それ普通じゃないでしょ。俺もそう思う、エアポッツでも俺何回かある。うん、そう、なんだ、やられるよね、わかる。コンタクトしてメガネかけたりはする。うん、コンタクトしてメガネかけたり、爆音音楽流して探さない、どういうこと。焦っててよくある。うん、違う、俺もうなんかもう頭の中がもうさ、いろんなことでさ錯乱してるからさ、もうさ、いろんなね、あれやりたい、これやりたい、もっとしたいって、ブルーハーツのさ曲が流れてるあの感じでさ、そういろんなことでもうだからと、次から次でどんどん考えちゃうからさ、どんどん次から次考えちゃうから、だからもう、だからいつも駐車券とかなくしたりとかもそうなんだよ、イオンとかで。そう、もういろんなこと頭がそう散漫、そう絶対車運転しちゃダメだよね、俺やっぱこういう時いつももう絶対俺みたいなやつ車運転しちゃダメだよな、運転してるんだけど。うん、最初はそう、夏目の頭が疲れて、俺ガチ ADHD だから、ポッケから3つライター出てきたことあるよ。え、ポッケから3つライター出てよ、それもう、じゃいいじゃん、マジシャンみたいで、得した気分なんじゃね、1つかと思いきや3つできたら大変だ。携帯持ってるのに探しちゃったことある。ああ、携帯、だから手に持ってるのに、それバカじゃん。さすがにそれはねえよ。それはさすがにないっすよ。こんな僕でも。持ってんでしょ、スマホ。あるあるじゃねえよ。あるあるじゃねえよ。スマホ持ってんだろ。持って、嘘、あれ持ってんです。それはない。僕もやったことあるよ。お前ら俺のことジジイってよく言えたな。お前よくジジイって言えたな、俺のことな。お前ら。あるあるじゃねえんだよ。ねえ、あるわけねえ。だスマホ持ってたら持ってんじゃん。ねえ。あるあるなの、本当に。冷蔵庫にスマホ入れたことある。お前らよくまあ、どの面下げて言えたんだよ、俺のこと、昔はジジジジって。両手になんか持ってるじゃないですか。両手に。それをなんか、どっか冷蔵庫に入れるとか、ゴミ箱に入れるとかで、逆に、こんばんは、逆の手に持ってるものの方を捨てちゃうみたいな。なんかゴミと携帯と思って、でゴミ捨てようと思った時に間違えて携帯ゴミ箱に入れるみたいな。ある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 、わかる。そういうのあります。ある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 、それある、それはある。そうそうそう、ゴミ箱あるあるある、それある、ある。うん、
全員あるんちゃうか。やっぱみんな、みんなあるか。いや、あるよね、けどこれは。これは全然ある。うん。あるある。そしたら、冷蔵庫に魚入れるっていうのもそういう感じなんじゃないですか。なるほどね。家の鍵捨てちゃった。いや、でもなんかわかる、そういうのあるある。歯磨きしてて口の中のものをゴミ箱に吐き出したことがある。ポンコツロボットじゃん。でもわかるけど、わかる、そういうポンコツロボットみたいなことをするの。わかるわかる。うん、だからメガネしたまま目薬したみたいな、それも一回ある俺。うん、ただただレンズに、そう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 、うん、今来たあるあるでしかないでしょ、ね、スマホと間違えてカップラーメンを布団に投げる人いるらしい。スマホと間違えて何、カップラーメンを布団に投げる人がいるらしい。スマホをまず布団に投げる前提まあ、スマホをこうやって寝る時にこうやってペーンって投げる人がいるとして、カップラーメンをなんか敵立てのカップラーメンあ、もう作ったやつ、あ、作ったやつだ、作ったやつだから間違い、いつもの癖ってことで、癖でってことで、癖でスマホだからぶん投げてるからね、それ癖で、だからスマホかと思ったらカップラーメンこうやって作ったやつだったら大惨事ですね。いやー、やばいね、絶対作ったやつでしょ。うん、鼻かんでスマホゴミ箱に投げ込んだことある。お前らイカれてんな、面白いな、そういうのちゃんと録画して YouTube にアップしろよ。本当にさ、人気者になるチャンスだぞ。うん、ぶちまけた後が悲惨だわ。いやー、でもそう、同じ目に 2個コンタクト入れた。いや、皆さん、いや、いろいろありますね。いいっすね、いいっすね、いいっすね。ちょっとなかなかめっちゃ共感できる俺、いろいろと。うん、お前らとここまで共感したの多分なんかね、他人とここまで共感したの初めて、なんか生まれて初めてかもしれないすごい共感できるこれ。いや、マジマジ。うん、それした後マジで落ち込んじゃう。分かるね、めっちゃ落ち込む。もうなんかそう、俺はだから、まあいろんな、もう俺は老いたんじゃないかとか、もう俺もう病気なんじゃないかとか、なんかいろんな、なんかね、そうそうそう、分かる。こうやって話すと意外とポンコツ選手権くれるから安心でね。ポンコツ選手権、そう、ポンコツ同士のちょっとね、慰め合いですよ。はい、でもみんなあるっしょこれ、みんなあるっしょ。うん、体洗ったっけって思って2回洗ったりね。いや、結構、あと俺ベタにあるのはチョコラ BB とか精神薬とか、だからやっぱ俺これちゃんと数字書かないとね、あの、あ、違う、あの、飲んだカードとかあるじゃん。そう、もうな、俺だから、え、俺飲んだっけみたいな、でも飲んだか分かんねえからもう一回飲もうみたいな感じになったりとか、精神薬もそうなんだけど、そう、薬はマジ忘れるよね。そう、薬もそうだし、あるある、無意識にしちゃう。うん、たまに別の部屋取りに行くのをすぐ忘れたりする。バイトでそういうことやらかしまくりだよ。まあね、飲むかパスタ茹でるね、お湯にインスタントコーヒーの粉入れそうになる。みんなもうやらかしてます。おじいちゃんさっき飲んだでしょ、昨日泡シャンプーに顔につけちゃった。ちょっとみんなこれ本当なの？ちょっとどんどん出てきてるけどさ、これさ、ポンコツ選手権やってんじゃないんだよ本当に。飛行機取ったつもりが確定ボタンを押し忘れチケット取れなかった、うん、単純に言いたいですね、それ言いたいですね。玄関でイコカ出しちゃう。玄関でイコカ出しちゃう。家出るときにピーって。ちょっとこいつ本当かよ。おい、面白いけどさ。なん。いや、まあそれイコカって、イコカって時だからな。あ、でも今日美佐子さんと話してたのって、あの、分かる、やっちゃうっていうのがあって、あの、今日あの、まあ、ここまで来るのに久々に。分かるじゃねえよ。切符で電車乗ってったんですよ。はあ、それで間違えて、あ、切符でね、そのいつもスイカで電車乗る乗りで、あ、携帯をかざしちゃうっていう。俺たちね、こう言ったらちょっとあれなんですけど、俺たちの商業柄ちょっとなかなかいつもスイカとかね、俺もそうなんだけどね、電車切符久々だったからさ、そうで、そうだから、それ切符をだからあれスイカのところに見過ごせだったんだ、うん、なるほどね。あ、携帯をかざして一回止められてました。ああ逆に切符あんのに携帯かざしてな、うん、ああそうだったんだそうだったんだあいつ。いや、でも、まあ、もう一回やりかけたって思って。ああなるほどね。あ、本当に。あ、てか栃木の時もちょっとあの切符で帰んなきゃいけなくて、あ、はいはい、その帰り一人の時にやってたんですよ僕も。お前もそれ全く同じことを。シンクロニティシンクロニティね、いらないシンクロニティ。いや、美佐子さんポンコツですからね、わかる。フローセン抜いたもん140リットル、給油したことあるわ、フローセン抜いたまま。でもそれ俺もある、それ俺も何回かあるよ、フローセン抜いたまんま、そうそうそう、お湯
あのお湯だきじゃなくて、お湯足し、止めああ、て。そう、だからお風呂入ろうと思ったらさ、栓抜けていくからさ、すっからかんじゃねえか、この野郎、なんでだよって思ったらさ、誰が取ったんだよって思ったら、そう、栓が抜けてるから、うん、それはある、それもあるね、結構みんなこれあるけど、これあるあるだよな、結構な、うん、それはありますね。炊飯器、炊き忘れとかもあるよね、炊飯器、ああ、それ自炊してる人？喫茶店で帽子とかマフラーとか忘れて、後で電話する。後で電話する。まあそういうのも電話とかいっぱいあるよ。僕、メガネとかもさ、ほんとさ、あるある店でね、飲食店でな。いや、俺結構あるんだよ、僕も結構あるんだよ。別にみんなにさ、いちいちこんなことさ、言ってたらもうキリがねえからさ、そう、サイゼリアとかですね、王将とかなんか一人で外食行った時とかもさ、うわ、と帽子とか結構なくしてんだよ、今まで。帽子とか、あとなんだろう、そう。結構ね、忘れ物して。一人でやっちゃうとうんざりしちゃうけど、話すと楽しいね。酔ってた時に改札の端のカードかざさなくていいとこ通って帰って、その後いろいろ面倒に。いや、酔っ払った時に改札の端のカードかざさなくていいとこ通って、ああ、なんか、何？説明して。あれじゃないですか、横の駅員さんがいるところを通ったら、帰ってからちょっとややこしいことになったっていうことで。なるほどね。全くわからん。まあまあ、難しいな。まあ、とりあえず、めんどくさいことあったってことね。みんな出てくるな。この前、スシロー行って、ラストの、芝ザメ、3皿頼んだの忘れてて、帰ろうとした瞬間に3皿連続出てきた。何言ってんだ、お前。早口言葉か、これ。ラストの何、しめサバ。だから注文したものを忘れて帰ろうとしちゃったっていう。ゆうすごいね。なんか読解力。俺たまにコメントさ、ちょっとさ、俺さ、理解力がさ、やっぱと俺ちょっと頭悪いのかな。まあ、頭実際悪いんだけど、解説に。いや、俺結構よくあるじゃん、昔からさ。多分みんなリスナー分かってんだけど、俺だけ分かってないみたいな。そう。でもなんか文章長いと余計になんかね、そう、なんか例えば3行の文章を飛んできたとして、コメントで、3行目読んだら1行目がもうなんかね、自分の中でよくわかんない、なんか忘れちゃうとか、そう。のこさん、このコメント分からないって時はあるよね。だからそれバカだから。バカだからなの通訳か、によってバカだか日らなの本語か、から日ちょっ本と、語まあ、バカだからなんでしょう。私は文字だけじゃ理解できないから本読めない。勘違いされることよく喋りながらだと忘れがち。2行以上は長いよね。米読んでるからむずいのかも。まあそれもありますけど。作ったホットコーヒー忘れてアイスコーヒーになったりする。ああ、なるほどね。ツッコミは早いし的確だからすごいですね。お店のトイレ出るとき、パッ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 バックよく忘れる。すぐお前して戻るけど。なるほど、はい。祐之介通訳で、はい、通訳です。はい。日本語から日本語への。自販機にお金入れてコーヒー取らずとかあるよ。ああ、なるほどね。まあ、皆さん、ちょっといろいろありますね。はい。わかりました。はい。はい。もういいです。はい。あんま汗は、遅刻癖は、わかりました。はい。疲れ限界と赤信号で待って、青になっても忘れて、また赤信号待ったりする。それはもう休め。わ かりました。スマホすぐなくしちゃうから首か。あ、でも本当そういうの、本当そう。マジ。いや、俺もだから、ゆうのすけがもらったあれって役に立ってる。あれ、財布にね、なんだっけ、なんか盗聴器みたいなお前くれたじゃん。な、アップルのさ、アップル製品のさ、2000円、3000円のさ、丸っこいさ、あれ、なんだっエけ、アタグ。エアタグ、エアタグいいよ。やっぱ、俺たちみたいなさ、やっぱさ、そう、なんかそういった、もうさ、健忘症の人間には。エアタグ2000、3000、あれ、あ、マジ便利、便利。マジ、エアタグ、早く買いに行け、今すぐ、電気屋に。やっ行ぱけ。逆あに、れ、マジいいよ、去エア年、タおグ。子さんからもらった、電気毛え？布電気毛布？が、熱出した時に大活躍 俺、お前にげで電気毛布あげたんだっけ？そう、去年、誕生日プレゼントで電気毛布 いただいてたんですけど。ああ、俺もどんだけ電気毛布を押すんだよな。マジでな。やっぱ電気毛布活躍する、電気代かかんないし。エアそタグこれれ。はね、熱出してた時にうん。大活躍しいたんやいでやいすよ、や。本当に。いや、それは電気代もかかりませんし。そう、電気毛布は本当にいいです。今年も電気毛布はあげようかな。あれ、2枚あるとまたいいよ。リビング用、まあ、リビング用と、みたいな、なんか、ちょっと寝る用と、そう、作業用みたいな。椅子に敷いたりとかっていうこと
エアタグ高い。エアタグけどこれ2000円とか3000円とかなっちゃう。そうですね。で、結構4個パックとかもある。そう、俺これ財布に忍ばせててる。そう、財布に忍ばせてて、そう、バッグの中突っ込んで、バッグと財布だから、もういつも俺のね、自慢のね、このスマホでね、スマートフォンで、そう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 、あの位置確認できるから。そう、うん、これ結構、これマジでいいよ。うん、そう、ハイテク財布かわいいってのが、あ、俺があのね、10代の頃ビレバンで買ったやつ、はい、うん、でもエアタグはマジで本当に便利、はい、女の子みたいな、それ家中のリモコンに貼りたい。いや、貼り、うん、いや、ほんと便利だからエアタグマジで買いな、うん、マジマジ、欲しいと思ったけどスマホ酔って落とすからダメだ。あ、ダメですね。もうそれはもうあんたもあんたもスマホ自体落としたらもうそれもダメですよ。はい、うん、エアタグの意味がありません。はい、うん、買うのはせ、 GPS ついてんの。そう、 GPS ついてんの。そう、うん、物持ちよすぎん、うん、物持ち、あ、俺物持ちいいよ、物持ちいいよ。うん、だって俺もうね、ファンから10年前もらったものとか、プレゼントもらったものとか、もういまだにねずっと使ってたっすからね。スーツつけて、スーツってアナログですね、アナログですね、スーツスーツね、はい、スマホ、そう、スマホ自体をなくすってのもね、そう、それは俺もあるからね、俺もあるから、うん、そうそうそう、俺もあるからね。俺も本当だから、みんなにも言ったことあるけど、あのね、やっぱね、千葉に歌うの、やっぱさ、あそこね、地元のその近くの駅からさ、やっぱさ、そのさ、ね、タクシーで帰った時にさ、タクシー帰った、家に帰った後にさ、うわ、スマホがねえってなってさ、俺でもってさ、その後なんかしんねえけどさ、車でさ、あの千葉に歌う駅まで車で行ってさ、あのじいさんいねえかってさ、いたんだよ。え、いた。いた。そう、窓こうやって片窓見てって、タクシーの窓見てって、じいさんいて、そう言ってたでしょ、じいさん、そう窓見てって、いたと思って、すいませんって言って、すいませんって、後部座席ちょっと見せてって、そしたらあって、はあ、あって、よかったよ、あったんだよ、よかったよ。俺スマホなくしたら本当にダメだもん。いや、自分の個人情報だけじゃないからさ、いや、スマホは結構俺やっぱりちょっとビビる。自分だけの個人情報じゃないから、そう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 、そう、数々の芸能人とかのいろんなね、やっぱいろんな人の個人情報入ってるからさ、そう、あ、いや、マジマジ、うん、スマホ全部入ってるし、 やばいよね、スマホなくすって、ほんとヒヤヒヤする。あれだから、いつも言ってるけど、ちゃんとあのね、そうそう、ちゃんとあのね、ヒカキ、あれね、ヒカキない、あのね、あのスマホを、あの iPhone の人は、Android の人は、まあね、もうね、あの早く iPhone にしてください。あの iPhone を探すっていうのがパソコンからできるから、そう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 。それ設定すれば、スマホなくしても位置わかるんで、はい。これ結構し、案外しない人いるんだよね。そう、そんなのできる。そう、これ案外しない人いるんだよね。僕も家の中でスマホ、そう、家の中で、そう、どこやったっけってなるから、その時 MacBook からも iPhone 探すって、サウンドを鳴らすってやったら iPhone、 あ、そうだ、知らないやつピリってなるから、結構やっぱ知らないやついるんだよ、毎回これ話すと。そう、俺だから Apple Watch 今年プレゼントでもらったんだけど、 Apple Watch でそれができるから、俺家の中でスマホ俺もなくすんだけど、家の中でなくしたら Apple Watch で iPhone 探すってピッてやったら、もうピコーンピコーンピコーンってなるから、そう、それ超だから、アップルウォッチ結構それが一番役に立ってんの。うん、アップルウォッチ何気に、うん、ヘイシリって大声で呼ぼう、オフにしてんだよ。俺いちいちあれ喋りかけてくるから、何ですか、大島くんって、大島くんじゃねえよってな、うん、のこさんだろって、うん、だからオフにしてんだけど、うん、大声で呼ぶの。充電ない場合は充電をね、あのね、年齢入れてください。はい、アプローチをして、まあとりあえずそんな感じでね、ちょっともう1時半か、あ、もう2時間してるから、ちょっとそろそろやめっか、うん、1時半、はい、なんか最後になんかね、捨てゼリフとかなんかある、はい、じゃあ明日、ライブね、復活ということで、テンプレみてえなコメントすんな、静止やからさ、いや、全然いいんですけどね、言うはこれでいいと思います。はい、テンプレみたいなコメントで、やっぱそういうやつ、はい、そういうやつ必要だから、バンドには。配信もありますね。はい、あります、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。テンプレです。いや、でもテンプレ用意必要だよ。はい、うん、明日頑張ってね、
いや、頑張る頑張る。いや、頑張るっていうか、まあ全然もういつも通り楽しみます。またちょっと、はいはい、大丈夫です。はい、配信もやるんでよろしくお願いします。はい、一番面白いです。はい、あ、よろしくお願いします。配信ありがたい。ゆうくん、女の子みたいな。いや、女装させたらだからもう完全女になると思うよ。女装、ゆうはね、女装させたらマジで結構バズると思うよ。女装、女子みたいなさ、会話あるじゃんね、バズると思いますよ。まあ、そこでバズるよ。結構そこでかまっちゃん有名になるんじゃん。セシアカイザス、ありがとうございます。うん、メイクしたら、そう、メイクして、そうそう、メイクして、あの、女装したら結構いけるんちゃうみたいなね。カマバッカ王国でそれなりの知力についてなんだお前うるせえな。カマバッカ王国ダブルセーラー服でライブしないの？だからカマバッカ王国2人でちょっとやるときは、いつかやりたいと思ってる。俺は ユーにもね、全員女装して、うん、まあまあまあ、ガールズバンドとして、それは結構いつかやり、なんかね、やり、俺は結構思ってるよ、いつかやりたいなって。うん、そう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 。なんなら NG フェスのどっかの部でやる。あ、落ち葉がやります。どっか、あ、NG フェスのどっかの1、あの、3部だけ、もうそのガールズバンドとしてやると。なるほどね。あれ結構動きづらいよ。あ、確かに。そうだよ、俺やったことねえから、あれだけど、あれはファッション、あれこそ本当に結構、だって、あれだって、ドラゴンボールのピッコロさんが、だからあれね、はい、あのさ、めちゃくちゃ、ね、イットみたいなさ、あの、わけわかんねえさ、無駄にやってんじゃん、あの人。あの、地面にめり込む。そうそう、めり込む。そうそうそう。あれやってる気分だからね。俺は女装してる。でも、そうそうそう。あれ、毎回毎回、セーラー服。そうそうそう。うん。重いから、あれ、マジマジ。うん。そう、カツラもずれるからさ、やっぱ俺とか動くから、やっぱ動くじゃん。動くとカツラ、ウィークがずれてくんだよ。だからこれをいかにして、そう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 、結構大変だよ。結構大変だよ。モノくんのカツラ面白かった、昔。あれ昔だ。あれはちょっと俺もトラウマだわ。昔モノくんがね、あの、女装してね、あれはもう PTSD になってる俺。モノくん昔なんかブスだったって。いや、ブスじゃない。いや、俺はあれはあれでなんか結構ね、アメリカとかでなんかね、コアななんか、うん、コアななんかわかんないけど、コアな世界で受けてそうな感じの見た目してたよ。うん、あの写真もう一回見てえな。この間ルックの時もやってたじゃないですか、その女装ウィッグ被るだけ。モノくん、はい、あれやったっけ。だから、あの、のこさんが被ってた。そうそう、アメリカにそうです。いそうだわ。そうそうそう、あれちょっとドラッグクイーン的な。そうあれ結構、いや、あれはあれで結構俺ね、そう、かっこよかった、かっこよかったけどね、モノくん、なんか、そう、かっこよささえ感じたんだよね、あの写真。うん、あの時の女装したモノくん、あの写真すげえよな。でもう一回見てえな、後で調べよう。うん、あれでは抜けないって、抜け頑張って、ね、まず頑張って勃起させろよ。まあいいや、あれ大好きだっていうね。まあまあ、そういうちょっとね、またちょっとか、結構モノくん結構マジあいつなんか嫌がるからね、あいつマジ嫌がるから、女装、うん、マジで嫌がるから、あいつなんか無駄になんかさ、男気なんもねえくせにさ、なんかね、あいつそうじゃん、結構なんかさ、俺は硬派なんだってみたいなさ。配信始まってから、そういう流れを作ったりやってくれたりはしますよね、割とね、うん、ちゃんと流れがね、確かに配信、まあだからそういった流れをちゃんと作んないとね、はい、そう、流れをちゃんと作んないとダメだね。意外とまんざらでもない感じで、いや、俺に言われたっていうけど、違う、やっぱ配信とか、やっぱそういったおだてて、うん、まあ、おだててっていうか、そうそう、まあ、やるしかない状況にさせるって結構、いやいや、俺が言ってもやっぱ断るとき断るから、あいつ、うん、そう、嫌なもん嫌で、うん、アバロンとかノリドだったけども、アバロンは別に、あれはあいつはだってああいうことやりたかったが夢、あいつはね、子供の頃からああいうの好きだったからさ、うん、やらないと、閉まらないとなら課金制、罰金制度にしよう。女装は嫌だね、なんかね、わかんない、あいつなんかそう、うん、みんなに言われたらやってくれるかな、美佐子さんの、まあまあいいや、あいつ別にやんなくても、ちょっと俺は結構一回言うにはやってもらいたい、どっかで、いつか、うん、それもうずっと最初から言ってるけど、これ最初から言ってんだ俺、どっかで、そうそう、ずっくり言いつつもう3年経ったけどね。まあまあ、いつかちょっと、どっかで、はい、うん、それはちょっとね、そうそう、俺の貸すから。
モノくんの女装好きだって言ったから、はい、まあまあモノくんもね含めてちょっと行きたいですね、はい、じゃあちょっととりあえずもうちょっと僕は終わりにします。もう、はい、このあと、はい、すぐ寝れる？寝ます。俺もすぐ寝るよ。もう寝ます。はい、もうねちょっとねお疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。いやでもちょっとねもう気合入れてるんで、明日に向かって気合入れてるんで、はい、よろしくお願いします。明日、はい、お疲れ様です。よろしくお願いします。はい、2時間で勝ってね、配信ありがとう。お疲れ様です。配信ありがとう。お疲れ様です。配信ありがとう。お疲れ様。またね明日頑張ってください。ありがとうございます。明日お疲れ様。お疲れ様。お疲れ様。配信ありがとう。明日もちょっと配信よろしく。お疲れ様。お疲れ様。お疲れ様。よく眠ってね。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、はい、配信ありがとう。お疲れ様。お疲れ様。ライブありがとう。たくさんと頑張って。おやすみ。おやすみ。明日また明日ライブでちょっとやったよろしくお願いします。ハンチありがとうございます。おやすみ。ちゃんとバイバイグッドナイト。お疲れ様。お疲れ様。ありがとうございます。ありがとうございます。ライブ楽しんで、ゆうのすけくんも何、お疲れ様です。お疲れ様です。明日楽しんで、おやすみ。ありがとうございます。ありがとうございます。お疲れ様です。ちょっとまあちょっと改めてね、ちょっとお茶番です。ユウもね、23歳になったってことで、はい、23歳のね、はい、まあまあ、年齢なんか関係ないよなけどなって俺思うんだけどね。数字ですよ。ね、え、そう、数字、そうそう、年齢だと数字でナンバーでしかねえよって。いや、俺は本当にね、昔からそう思ってる。うん、俺は昔からやっぱそう思ってるけど、指標にはなるけど、指標には。お茶番です。うん、ナンバーけど関係ない。いや、関係あるよ。なし、やっぱ指標になるから。やっぱ35歳過ぎたらやっぱ一気に来るんだよ。やっぱ仕様にはなんだよ。うん、やっぱ23歳なんてまだやっぱそんなペナル、こっちだっていっぱいペナルティあるよお前ね。うん、やっぱ20代前半に比べたら本当にやっぱね、あの足かせをさ、重りね、鉄球を引きずられてるようなものだから、こっちはそんだけペナルティあるからな。うん、だから俺の2倍ジャンプしろよ本当にさ。わかります。わかる。はい、まあ、いや、ビーステは確か天井高かった記憶があるんで、高いんで、そうですね、はい、その目を捨てまで行ってください、はい、お疲れ様でした、はい、ありがとうございます、はい、とりあえず明日明日、はいはい、の子は永遠の20歳。何言ってんだ本当、夢見、あのね、そんな幻見じゃない、もうね、38歳ですよ、ね、いやでもそこはね、ちゃんとね、38歳ね、37歳してるっていうことでね、よかった、ね、いい感じです。はい、いい感じ、僕もいい感じですよ。はい、37歳だなって、ちゃんと37歳だなって、お疲れ様、やってきたなって、はい、お薬飲んで、おやすみなさい、ありがとう、おやすみなさい、おやすみなさい、また来週ね、いい感じです、はい、うん、いやでも俺は本当いい年の取り方してると思っても自分、はい、野さんも良い感じで、なんかヒゲなんかやべえな、ヒゲなんかいい、なんかこの配信でちょっとなんかもう見慣れてきて、なんかいいな、わかんない、これ照明のおかげなんかな。まあ一応明日ちょっと剃るかどうか明日決めるけど、ヒゲ剃る、いやなんかヒゲもいい、なんかいいなって、うん、わかんない、またこの優之助とのコントラストもあんのかな、わかんないけど、優とのコントラストも、ヒゲ温存してたまにはヒゲライブもいいよ、かっこいいよ。いや結構なんかお前ら昔はなんかあれじゃん、お前らもなんかあれだな、変わったな、やっぱな、なんかちょっとわさびは食べられるようになったみたいな感じになったな。昔はだってヒゲとか絶対やめてってさ、結構コメントあったんだよ。うん、そう、イケてるよ、大人っぽいね。いや本当にね、これね、マジね、マジあの7年前のツイキャスだったら本当にヒゲとかマジ剃ってって、そっちのコメントはめっちゃ多かったの。今は本当におヒゲ素敵ですよ、ヒゲずっとヒゲ言ってるよ。のこさんもリスナーも大人だったんや。でもやっぱ世の中もけど、やっぱなんかね、ヒゲ団とかね、そんなバンドがいるぐらいだし、やっぱそういったなんかトレンド、そうヒゲの上げのトレンド、そういったトレンドもあるかもね、なんかな、うん、の世の中的な、そのもあんのかもしれんしな。うん、のこさんがお年をヒゲラブ、ZZ トップ、うん、モノくんもヒゲある方がいいもん。あ、いや、あいつはない方がよくない、俺、モノくんは俺ヒゲない方がいいと思ってんだけどね、うん、単なるなんかね、不潔なおじさんにしか見えなくなる、俺、モノくん。俺はね。ちょっと整えたらいい感じになりそうじゃん。あれをどうやって整えるんだよ。あんなもん。整えようがねえじゃねえか、あいつは。整えるったってさ、ザックバランになんかわけわかんない苔みたいに生えてんじゃん、あいつ。なあ、あいつ、生え方なんかちょっと変なんだよ。うん。もうちょっと俺みたいに綺麗に生えてくれたらいいけどさ、そういう感じじゃないじゃん、モノくんって。あれ、この辺とかちょっと剃ったりして。あ、そうだね、そう、こうさ、あいつ本当、だから、あいつさ、俺みたいにここだけちゃんとさ、決めればいいのにね。だからそうこことか毛だらけなんだあいつな。うん、何なんだろうあいつな。
もう何もかも諦めてしまったのかなあいつはな見た目を、うん、まあいいや、物食うけど最近かっこいいからね、僕たちがイメチェンしたおかげでね。はい、武将ヒゲもいい、物食う今の感じ いいけど、うん、でも俺たちのおかげだよ。そうそうそう、うん、ファッションも変わってね。そう、20になります。はい、とりあえずお願いします。ワールドの感じ、いや物食う今ね、あの場所を見たればかっこいい。場所ね、バドだ、バドドドドドバドーバだ、違う、バトーだ。はい、おちまくありがとうございます。はい、おやすみなさい。ユウはヒゲ生やさないの。ユウがヒゲ生やしたらどうなるんだろうな。でも結構案外似合いそう。なんかユウがヒゲ生やしたらちょっとなんかうさんくさいさ、なんかうさんくさい、なんかこうやってね、あのバーとかでカクテル持ったさ、なんかいらっしゃいみたいななりそう。いやでもこの間だから、その引きこもってる間1週間ぐらいあのヒゲ剃ってなかったんですけど。うん。あ、そうだ、俺見たことないよ、チャラさが出る。俺見たことない、俺ユウがヒゲ生えてるところ。なんだろう、まあ普通に不老者みたいな感じでした。え、いや見てみたい、ちょっと1回ぐらい見せてよ、プライベートでもいいから。俺を見たことないからさ。うん、ヒゲけど生えるんだね。生えるっちゃ、はいはいはい、なんか全然生えなそうな感じしてするけど、跡とかないじゃん。生えます。不老者って言って自分を下げてるけど、全然絶対そんなことないんだよね、こういうやつってね。全然そんなことないんだよね。ムカつくよね。いやこういう人間って自分を自分下げしてさ、全然そんなことないパターンなんだよね、大体な。あ、でもちょっと20代後半とかになったら、試しに一回ヒゲ生やすのもやろうかなっていうのは自分の中のプランニングとしてあります。ああ、そうなんだ。プランニングで一応あるんだ。へえ、自分人生設計みたいなので一応ストーリーがあるんだ。ちょっと、あの年取ってったらちょっとそういう方向に行ってみたいなっていう。まあでもそれはそれで似合うと思うよ。その時はその時のね、年齢のひがみ、プランニングが楽しい。良いとを見せてね。まあまあ今はとりあえずじゃあ23歳って20代前半の時期は、でもまあそういうのはやっぱストーリーになるからね、俺はそれはいいと思う、ストーリー。うん、やっぱストーリーね、見た目もやっぱストーリーってあるじゃんね。やっぱバンドマンって大体さ、やっぱさ、ファーストアルバムはさ、なんかさ芋っぽい格好しててさ、あれやっぱいつも言うけど、あれ何なんだろうね、あれは何なんだろうな。やっぱな、別にやっぱみんな大体やっぱ金を稼いでるから、やっぱどんどんファッション買ったりとか。でも別に金稼いでない連中でもなんかそういうのね、芋っぽさ抜けてくったりするじゃん。あれは何なんだろうなね、垢抜けてく。そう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 ね、俺たちもそうじゃん、俺もそうじゃん。新生かまっちゃんのさ、新生かまっちゃんの最初のさね、アーシャとかさ、マジでさ芋っぽさしかねえじゃん、ね、家で撮ってるやつとか。そうそうそう、あのひょうたん島で撮ってるやつとか。そうそう、千葉銀だけチャラかったね、垢抜けたり、ういういしさがある。あれ何なんだろうな。俺も家のやつ好き、あれ。うん、みさごさん、ゆうのすけも垢抜けてきてるよ。あ、もう3年経ってますからね、最初の時より。ちょっとわかんない、俺ずっと一緒にいるから全然わからん、何が変わったか。あ、まあいいや。あの、自分だからわかんないですよね。まあ自分だからわかんないし、俺もわかんない。むしろみんなのがね、ファンのがどうなのね、うん、まあファンもずっと見てるからな。やっぱ3年ってのびっくりだもんな、みんなな、ゆうがな、今日で3年目って、うん、人から見られて違う、好きなあれ。そうでもないけど、4人ジャンプのやつも懐かしいな。お前最初出てきたロングヘアの身だった。ロングヘア、あ、最初ロングヘアだったっけ。ロングっていうか、なんかボブぐらいの、なんかでも今結構俺今が一番長いと思ってっけどね。でも前多分こんぐらいまで髪あったんですよ。あ、そうなんだ。今伸ばしてんの。いや、伸ばしてるわけでもないですけど、はい、まあどうしようかなって思ってます、髪型。あ、本当？うん、白様だった、おかっぱの時やった。なるほどね、うん、坊主とかもいつかね、まあそういったイメチェンとかもね、あってもいいんじゃないですかね。ひげ生やして坊主とかね。前は本当に女の子みたいだったね髪、今もけど今そんな変わんないじゃない。
俺あんまそんな変わったイメージないよ、ゆうは。うん、サラサラ長いのに髪の毛が厚かったね。ああ、そうなんだ。女の子っぽい。結構量が結構、うん、もうふっとなっちゃうタイプね。こうやってやね、あのね、すごい遠回しに嫌味も言ってくるわね、こいつな。そう、うん、そんなことないです。もうほんと全世界のハゲを敵に回すからね、これ、ね、うん、気をつけた方がいいぞ、お前。あの、俺はあのまだ仲間だからいいけど、あの外でうかつにそういうこと言うと、お前刺されるわ、ね、うん、気をつけた方がいいぞ、うん、デリケート、気をつけは鈍感なんで、そうだぞ、お前。いや、全然すいません。はい、じゃあとりあえずお話します。はい、はい、もうちょっとグダグダちょっとね、ちょっとやりましたけど、はい、ちょっと、はい、こんなにちょっとね、ちょっと今日はゆうのすけ来てくれたんで、ちょっと長くやりました。はい、ちょっと明日またね、ちょっとライブ終わった後また泊まるんで、まあまたちょっとメンバーモノくんとか含めてホテル配信やるかもしれません。ちょっとわかんないです、また状況見て。はい、よろしくお願いします。夜ね、はい、ホテル配信とか、はい、じゃあちょっと寝ます、寝る準備入ります。今日は愛しないと思ったが、いや全然、はい、ふとした瞬間あります。お茶目返します。はい、今日はゲストはゆうのすけさんでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、じゃあね、ありがとう。はい、はい、じゃあ俺も終わりします。じゃあな、おやすみなさい。おやすみなさい。じゃあね、じゃあね、おやすみ、おやすみ。あ、ライブ配信楽しみにしてます。はい、おやすみ。じゃあね、じゃあね、じゃあ切るね。じゃあね、俺ももうちょっと、お願いします。はい、よろしく、バイバイ、おやすみね。じゃあね、じゃあ俺も切るわ。またね、おやすみなさい。おやすみなさい。ああ、いやーでもなんだかんだちょっと、ああ、やっぱ楽しくなっちゃうから、やっぱ長くやっちゃうな。あ、2時間も経っちゃうね。喋っちゃった。また明日。でもまあまあ、全然、ちょっとフリキャスもなんだかんだ1週間ぶりなんで、全然よかったっす。またやる、こうやってやれて。明日頑張って、はい、はい、ああ。お疲れ様、楽しかったね。楽しかった。お休み。ちょっとまあ、モノくん何してんだろうね。モノくんとか何してんだろうな。明日多分配信あいつも見てると思うんだけどな。ね、あいつも案外なんか寝てそう。まあ寝てるかもね。寝てるか、案外あいつも配信見たりするかんね。マジマジ、昔から。本当に。うん。明日頑張ります。寝るか、そろそろ。まあ いや、まあ、とりあえず、まあまあまあ、ちょっとね、はい、モノくんもね、はい、ちょっとね、明日ね、ホテル配信でできたらいいです。はい、ロム線、うん、ロム線です、モノくん。あと30分喋って、あと30分僕が喋ったら、もうね、打足も打足。ね、もう本当に、ね、やるんじゃなかったってね、あの、思わされるやつです。今やめんのが一番綺麗なんだよ。長年配信してるからわかるんだよ。おやすみなさい。もうグダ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 の、まあ、それは別に悪かねえけど、そうそうそう。うん、さすがベテラン。うん、まあまあ、とりあえず朝までやって、逆に朝までやったら、ね、逆に朝までやったら何か完成されるだろう。そこまで通したら。一応そう、まあ、病み上がりだしね。まあまあ、それも休みます、ゆっくり。ペンテル聞いて気合い入れるわ。ありがとうございます。ライブ、まあ、とりあえずちょっとは、はい。教文は出し尽くしたかな。はい、いいと思う。はい。じゃあね、じゃあ、もやじします。はい。明日楽しみますよ。病み上がりゆっくりで。でもまあまあ、大丈夫なんで。はい。ほなね、じゃあね、おやすみなさい。また、はい。ありがとうございます。グッドナイト、どうぞ、グッドナイト。はい、センキュー。カレー食べれてよかった。おやすみなさい。おやすみなさい。お疲れ様でした。おやすみなさい。明日楽しみ。また。はい。お父さん大好き。おやすみなさい。はい。あと、ゆっくり休みなさい。はい。明日ゆっくりだったら、またね。おやすみなさい。はい。また明日。はい。あーしょ。いやー、けど、本当に俺、ちょっとこのまま寝ちゃうかもしれない。あーと、おやすみなさい。はい。あーと、休み。あーと、おやすみなさい。いや、マジでこのまま寝ちゃうかもしれない。いや、でも本当ね、ベッドもね、ふかふかでいいっす、ほんとに。良い夢を。はい。明日、はい。ちょっといっぱい寝ます。乾燥気をつけてね。面白かったらね、寝よう寝よう。添い寝配信。いや、もう寝落ちは。枕持ってきてない、最近は。なんか荷物になるから寝ちゃうやつ、寝よう。配信切ってから寝てね。たくさん寝るぞ。この辺寝たとき。うん。広くて、そう。深い、なんか広いんすよ、今日。深
赤壁と可愛い、だっておやすみ、たしかべ、グッドナイト、寝ちゃいましょう、風邪ひかないようにね。はい、じゃあちょっと体温めてね、うん、風呂も入ろっかな、もう一回。のごさん可愛い、はい、可愛い、もっと言って、まあいいや、とりあえずちょっとね、もう一回でもお風呂でも入ろっかな。喋、うん、った分もちょっとね、やっぱちょっとでもね、ちょっとね、そう、お風呂入るとやっぱね、筋肉もほぐれるからさ、そう、筋肉もほぐれるから、お風呂でゆっくりして温まってポカポカしよう。うんね、別に明日だからね、あの昼の12時ぐらいまで寝れるからさ、いっぱい寝れるから、うん、だから、じゃあそんな感じでちょっと終わりいたします。じゃあな、あと、じゃあまた明日よろしく。はいはい、体ほぐすと、そうそうそうね、お風呂入って、あれからよく2時間配信、あー、お疲れ様です、お疲れ様です、幅不安、幅、はい、なんだお前らとか、たまになんか日本語喋るくせに英語で打つやついるような。おやすみなさい、またやると、またね、おやすみなさい、また明日、おやすみ、じゃんね、おやすみ、おやすみなさい。ちょっと俺そうと決まればお湯入れるわ。じゃあおやすみね、あと、またね、おやすみ、はい、じゃんね、はい、シーユー、おやすみなさい、またね、はい、おやすみ、じゃあ切るね、おやすみなさい、またな、はい、じゃあね、あ